それでは時間になりましたので、オープンチェンジャパンワーキング第31回全体会合の方を始めたいと思います。今日はこのように、第1部の方は配信ありとしていまして、第2部、ちょっとオンラインの方には申し訳ないんですけれども、第2部、ライトニングトーク以降ですね、こちらについては、ズームの配信の方はしない形とさせていただきます。スケジュールは以上になるんですけれども、本日のこの全体会合に際しまして、こちらのポリシーですね、従来、提示しているものと同じになりますが、こちらに従って皆さん、行動いただきますようご協力お願いいたします。また、この会はですね、守秘義務はありません。なので、秘密事項等は持ち込まないようにご注意いただきたいと思います。明日は、コロケティッドイベントで、オスコのサブグループの方で、会合がありますけれども、チャタムハウスルールを設けているとありますので、その場に合わせて、発言と行っていただくようお願いいたします。で、こちらに関しましても、今回ですね、責任の範囲であったりだとか、情報漏洩の方が仮に発生したとしても、この運営側の方としては責任を負いませんので、ご認識ください。本日、こちらの会場に関しては、写真撮影の許可をいただいておりますので、皆さんご自由に撮っていただけたらと思います。また、オープンチェンジャパンのワーキングの方でも、活動の報告とか、そういった場面で写真の方を利用させていただきますので、もし、公開の方はちょっと控えたいよという方いらっしゃいましたら、事前にお知らせいただけますと幸いです。また、後からちょっと言い忘れたんだけどもっていう方もですね、最後ご連絡いただけたらと思います。よろしくお願いします。また本日はハイブリッド開催ですので、オンラインでの参加の方に対してのご連絡になります。今回、いくつか、講演の方ありますけれども、ちょうどですね、質問の方はチャット欄の方にぜひ記入していただきしていただけたらと思いますので、対応いたしますので、その際にご発言いただくとお願いいたします。通常はミュートの方で対応させていただきます。オープニングとしての説明は以上になります。それでは早速ですね、最初のキーノートの方、シェーンさんの方にお願いしたいと思います。シェーンさんよろしくお願いいたします。Okay. So basically, we've had a lot going on in the project as usual, but in particular, because we just had a board meeting, we have some things that will change parts of the project, I think, in ways that will be useful for the Japan work group. So the first thing I want to do is to highlight some news that was announced a few days ago. We've completed all of the open issues on suggested future versions of ISO 5230 and ISO 18974. So we've taken years of comments and put them all into suggested future drafts of these ISO standards. This does not mean that we're updating the standards right now. Take about a second. It means that we're entering a period of 6 months where you can see them and there are public comments. This is very important for the supply chain, so the supply chain can see what's coming and make comments on it. This 6 month period will be followed by a freeze period, and then there will be a final decision on what we're doing. This is all about ISO 5230, the current ISO standard, the suggested future update to the standard, all of the issues, so you can see what did we close over the last 5 years. What did our spec work group hear? What did they do? And why? Everything is public. Don't worry, you've got this slide deck in the Japan Work Group mailing list. The 6 month public comment period allows people to give their opinion, to find small errors, but these
suggested updates are done. After December 19th, we'll have a freeze period of 3 months. And then the proposed updates to the standards will go to our steering committee at the board level, and they will vote yes or no. Super important, but not super scary. Things are suggested to change, but not in a large way. Changes to make things easier to understand, to make things clearer. For example, reordering the structure of the ISO standard so that it's a little bit regression from big to deep. Suggestions are because the market has changed. When we first wrote the standard in 2016, SBOM was new. Now, it's not just SPDX. There are many SBOMs. There are SBOM requirements and government rules. So instead of saying SPDX, we say SBOM. We give SPDX as an example. That type of change is about the market evolving. About something like SBOM now being a requirement for companies and people looking for that term when they look at standards. One change that is bigger, though, relates to duration. We have, until now, asked that people double check their conformance every 18 months. It is suggested to change that time period into an annual period. The suggestion by the community so far is to go from 18 months to 12. But their real request is that we move from out of cycle into annual cycle, because most standards have a cycle annual, biannual, triannual. For example, ISO 9003 years, full cycle. Will it be 12 months, 24 months, 36 months? Let's see what the public comments are. Security standard. The license standard is around 5 years old. Security is much newer, but people had a lot of information, a lot of ideas on that already. So current standard, next generation proposal, all the issues. Same thing, 6 month public comment, followed by 3 month freeze period. Basically in March 2025, our governing board steering committee will vote if we update the ISO standard. But just like licensing, no super changes, more about making things clearer. We go from a list of methods that made some people say that's hard to read into sentences that capture the same requirements in an easier to understand way. Duration changes, though, it matches licensing spec. 18 months to proposed 12 months. That's the major change for both standards. Not the only change, though, and these slides don't contain all of the changes. The PowerPoint version I sent to the mailing list shows more, but really to see all the changes, you have to go and look at the current and future standards. Okay, so that takes us up, and these will affect thousands of companies. Final decisions will be made around March 2025. Our board will vote yes or no. You have until that time to make comments. After that time, the vote will be done. Lots of other stuff has been happening too. Volvo became OpenChain ISO 5330 conformant. OpenEuler in China became 18974 conformant. OpenEuler is cool, not a company, it's a project. Now at 38.6% of the Chinese enterprise market. It's under Open Atom Foundation. It marks the second large operating system ecosystem. 2 years ago, Eclipse Foundation and Open Harmony adopted 5230. OpenEuler gave us a case study, which is great. We love case studies. Socionext did some PR about their recertification of 5230. Well done, Iwata-san.
Yay! So this year we've had BlackBerry and Socionext not just do the work on the standard, but come forth and help inspire the supply chain by doing PR with us around that, which is super cool. BlackBerry have done a case study with us about 5230. That's interesting. OpenEuler, it's 18974. BlackBerry 5230. Two new case studies in the last couple of months. We should have another case study next month from a major German automotive supplier. We've also touched on policy. If you're curious about CRA, AI Act, Product Liability Directive, we went straight to a think tank in Europe to get 1 hour briefings, not speculation, not excitement, details of what we know about the legislation, the time scale, and how it will impact our supply chain. Ciarán is also Irish, because we're cool, and Ciarán is going to come back after the summer and do more policy webinars for the big picture of supply chain impact. If you're wondering why this is important, it's because Europe is leading tech legislation and regulation. They're tending to introduce things like privacy guide or the world's first AI regulation, and that tends to lead the whole supply chain globally. We have an AI study group, and they've been really busy. In 6 months, they've gone from saying AI compliance in the supply chain, what do we do, into getting close to having consensus, to turning into a work group to build a guide to using AI BOM in the supply chain. In other words, if there's AI in your supply chain, how do you track it? What type of bill of materials is necessary? That's an interesting and practical problem, more and more practical when, for example, this week we've seen the new Surface laptops and tablets come out integrating AI from silicon to end product software. How do you manage that? Manage that in your supply chain. Come close to saying we're ready to talk about that and build a guide. You're very welcome to join. First week of the month, 2 hour workshop. Terrible time, North America, Europe. Second week of the month, Europe, Asia call. That's good for us. It's our afternoon. Lots of events. Some of them are typical, like Open Source Summit North America, but also new things like AI events, like financial technology events. And I got to call out Kubota-san here for going to Korea and speaking about OpenChain at the OSBC event, meeting lots of the tooling vendors and companies who are selling across the Korean ecosystem. Workgroup meetings, obviously we're in one. But there's been a lot, lots of activity around the world in our community. Korea just met last week. Huge meeting at a new community participant, CJ. It's one of the eight largest companies in Korea. They make everything from food to advanced software technology. So we had tons of food at the meeting and tech people. China is switching from workshops and ad hoc meetings into regular bi-monthly meetings, just like Korea or Japan, starting tomorrow. ByteDance is becoming the community chair of China and hosting the first meeting in Beijing. I'll be there. Actually, I'll be leaving this meeting early. You'll have to catch a plane. Community's doing pretty much a lot of stuff, and Automotive is going to have an interesting workshop in Stuttgart at Bosch in September, just before Open Source Summit North America. Okay, important changes the board decided. I saw Fukuchi-san looking at his watch. I know I'm talking a lot, but this is good. This one's really good. In fact, this one's great. we had a lot of work groups open around COVID time as people explored topics and people were talking about a lot of things. But after COVID time, people's priorities shifted. So at this board meeting, we talked about how do we bring more things to center? How do we reduce fragmentation? When there's a quiet list, like policy or legal, what should we do?
And the board decided to close some of the quiet lists and move the activity. For instance, conformance, we haven't really used in 5 years because we have worked out conformance. It's used by companies and projects, NGOs. That activity, any further questions will be addressed by the education work group or the board. Export control, legal, public policy, not enough traffic to be a work group on its own. Or in the case of export control, the two leaders have to move in their company. That activity, if needed, goes to main mailing list or goes to the governing board. USA, everyone in the US has just been using the main mailing list anyway. So we're going to shut those five. And the board also decided to open a new study group for SBOM. And I'll explain why. The rationale, by the way, for this activity is in the slides. I'm not going to read. It all. And you can read, I want to know a bit more about is why are we looking at the SBOM study group as well? And that's because we've had a lot of SBOM discussion in local subgroups, like the Japan SBOM subgroup. We've had the telco group create an SBOM quality guide. We've had Japan as a whole create SPDX Lite. We've done a lot about how to use SBOMs in the supply chain. So the board decided to make a study group to centralize our work, to make it global and apparent and coherent, not working on SBOM formats, not choosing SBOM formats, but talking about what is a quality and practical approach for SBOMs in the supply chain. What are quality and practical approaches for SBOMs in the supply chain? That working group starts very soon. And I'm going to ask some of our Japanese board members to lead or co-chair this. And I'll also ask one or two of our European board members to lead or co-chair this. In particular, we start with SPDX Lite, which is important for the supply chain and in discussion about where it goes next. That's exciting. And the end result of all of this destruction and creation, there we go. A more focused list of groups, less distributed, more about our core of education and specification and countries, and in areas like SBOM and AI, study groups that can use our official processes to do work, graduate into work groups if appropriate. So that's pretty exciting. And finally, last thing, there's an invitation to the planning subgroup of Japan Workgroup. We have a governing board strategy subcommittee that is currently going around to every work group in OpenChain, starting with education and asking, what's going on? How's your activity unfolding? What help do you need? So instead of the board just having a very quick moment to think about the groups in a meeting, so for instance, this morning we had 2 hours of board meeting, 1 hour of steering. Instead of doing that, our strategy subcommittee is doing 1 hour on one work group. And they want to invite Japan to go and be one of the next ones. So they want to know about past activity, current activity, ideas for the future. What can the 23 multinationals in our board give you to make things work? So it's an interesting opportunity to get in front of the strategy committee, talk about the work group, and then for them to give a compressed briefing to the board. So that's an invitation. Date not decided, but it'll be sometime in Q3, so sometime in the next 3 months. So it's for the planning committee to think about, and I'll be emailing them formally about it. This is new. This is like, 3 hours old. So this is something that just happened. All right. Thank you very much.
very much for your time. Strategically, you know, we're tightening up this deep dive into how to help you more, and especially updating ISO standards. So this is big stuff. So, you know, let's continue building a better supply chain together. And let's try to make sure that all the new people in the community education, they need the advanced people. We see a lot of new faces. Like I'm running a meeting and the average age of the audience there is 26. And these are the people running the compliance and OSPOs. But about 20% of the audience, the average age is almost 40. So we have some people just starting out. We have some experienced people. Let's try to work out how our work groups help all of these people. Thank you very much. I appreciate your time. Thank you. Wonderful presentation. Thank you. ありがとうございました。続いて、オープンチェンジャパンについて、山下さんからよろしくお願いします。私、トヨタ自動車の山下と申します。今日はですね、オープンチェーンと、それからオープンチェーンジャパンワークグループ、ここは何ぞやというところからですね、初心者向けにちょっと紹介をさせていただきたいというふうに思います。よろしくお願いします。はい。目次このような形ですね。まずはグローバルプロジェクトとしてのオープンチェーンプロジェクトの紹介と、その後、リージョンワークグループであるジャパンワークグループの紹介というふうな形で進めていきます。時間がないので巻きでいきます。今日ベースを見て。はい。で、オープンチェーンプロジェクトなんですけれども、すごい、業種書いてあるんですけれども、オープンソースライセンスコンプライアンスとか、プロセスマネジメントの国際標準の策定とその普及を目指す Linux Foundation のプロジェクトが一つと、はい、めちゃくちゃ難しいと思うんですけども、こういった一応定義があります。あとでちょっとこれ具体的に説明をしていきたいというふうに思います。で、Linux Foundation のプロジェクトなので、公式のウェブページからですね、辿っていきますと、ロゴがありますので。からですね、オープンチェーンの。で、Linux Foundation はい。で、Linux Foundation のプロジェクトって、様々あると思います。はい。一番有名な Linux Kernel だったりとか、AI に詳しい方だったら PyTorch だったりとか、あと Node.js とか、ブロックチェーンが入られちゃって、いろいろあると思います。で、これらどっちかっていうと、ソースコードガリガリ変えていく系のプロジェクトだと思うんですけども、オープンチェーンはどっちかっていうと、それとは真逆で、使用スペシフィケーションを策定して、それを普及させていくと。そういった類の、プロジェクトになります。で、先ほど横文字長いよねって話があったと思うんですけど、ちょっと解説をしていきます。まず、オープンソースライセンス、それからコンプライアンスっていうワードですね。で、オープンソースって何かっていうと、そのオープンソースのライセンスに基づいて公開される、ソフトウェア、ソースコードになります。で、どういうことかっていうと、著作権者ですね、作者が提示する条件を遵守する中においては、利用者が配布とか修正などを、自由にできますよっていうようなものです。非常に便利なので、それもちろん企業が使いたいわけですけれども、当然、守らないといけないことがありますということで、このコンプライアンスとかをしています。で、コンプライアンスって日本語に直すと、法令遵守とか、それをちょっと拡張して、今の時代だと、道徳倫理、規範遵守というふうに解釈されますけれども、で、その、オープンソースの文脈でコンプライアンスどういうことかというと、ライセンスをしっかりと守って使っていくということにほかならないということになります。で、現代難しいのが、ソフトウェアって言っても、その一つのソフトウェアを構成するたくさんのソフトウェアの孫の部品としてソフトウェアが使われてますよ。で、それをしっかりと全部把握できてますかっていうのが難しさと、把握できてたとしても、それらの部品の修正とか改良にちゃんとキャッチアップできてますかっていう難しさがあると思っています。はい。で、ちょっとこれをですね、図示してみたものなんですけども、最終の製品があって、で、それを構成するたくさんの部品としてのソフトウェアがあります。で、それで構成されています。で、この途中経路でどこかで、例えば、オープンソースの、ライセンスの遵守ができてないものがあった場合、トータル最後の製品も、遵守ができないという状態になります。というところで、この巨大なソフトウェアサプライチェーンの中で、しっかりと全体でリスク管理をしていくことが非常に重要ですよね、ということが、お分かりいただけると。はい。これちょっと同じようなものです。はい。という背景がある中で、じゃあ我々のオープンチェーンプロジェクト、
どういうことでやっていきますという話になります。で、まあ、下の方ですね、我々が目指すビジョンですけれども、まあ、非常に仰々しく書いてありますが、結局目指すべき姿というのは、さっき言ったその巨大かつ複雑なソフトウェアサプライチェーンの中で、しっかりと透明性を持って、それがそれらが流通していると、トレーサビリティを持って流通していると、まあ、そういった世界観を実現したいよねというのが我々のビジョンです。で、そのビジョンを実現するために、じゃあミッションとしてどういうことが課せられてますかっていうと、まあ、ちょっとこれも仰々しく書いてありますけれども、まあ、結局、我々企業の人間としては、何をすればいいのっていうのが一番気になると思うんです。結局、あるべき姿は分かったんだけど、それに至るまで何をすればいいのかっていう、その基準とかやるべきことっていうのをしっかりと明確にして提供しますよというのが我々のミッションです。はい。で、ちょっとブレイクダウンして3つの柱で取り組んでいますという話をします。まず1つ目が、仕様ですね。スペシフィケーション。これはオープンチェーンの仕様、スペシフィケーションというものがありまして、まあ、結局、あるべき姿に向かうために企業が何をすればいいのかっていう、それを、要件を定義したものがあります。で、それがそのまま、ISO ですね、ISO の5230として国際標準化されていますよというものを、まず作りました。はい。まあ、仕様がちゃんとできているかどうか、できているっていうふうにちゃんと認証するっていうことも当然必要です。できているっていうふうですよね。でそこの仕組み作りの、まあ、社内の教育資料とかもしっかり作って、整備していきますよ、配布していきますよというのが3つ目としてあります。です。はい。で、まあ、先ほどその、適合って話をしてますね。適合の扱いは同じなんですけれども、まあ、1つ目が自己認証、無料でできる手軽な認証の仕方です。でこれは、このウェブサイトにですね、飛んでいただきますと、まあ、我々の企業ではここできてますよ、できてますよ、できてませんよって形でチェックしていくと、最終的に、オープンチェーンの仕様に対して組織が適合しているかどうかということが、まあ、認証できますよという、まあ、無料でできる手軽なものです。まあ、とはいえ、やっぱり第三者の住み付けが欲しいよねとか、あるいはチェックをつけるか、つける時点で、それがチェックつけるのかどうかっていうのを判断する、まあ、能力がないような自社になるという場合には、まあ、こういった形でですね、第三者の認証会社というのがありますので、まあ、ここにお金を払って認証をサポートしていただくという第三者認証のやり方もあります。で、これはどちらでもですね、適合な扱いは同じとなります。はい。で、まあ、ISO化されてですね、っていうのは、はい。はい。まあ、たくさんの企業がですね、適合宣言してますよという。はい。で、まあ、プラチナメンバーも増えてますよということだったりとか、あとこれ、オープンチェーンパートナーって書いてあるんですけど、これは先ほどその適合っていう話をしたと思うんですけど、その認証をサポートしてくれるような、オープンチェーンの公式パートナー企業でもどんどん増えてますよという形です。はい。まあ、ログにするとですね、本当にたくさんありますねということが分かります。で、これを、まあ、業種別に切ってみると、本当にたくさんの、業種がですね、適合宣言してるというふうなことが分かると思います。まあ、左側、例えば自動車であったり、バンクであったり、クラウドであったり、半導体であったり、テレフォンカンパニーであったり、本当にいろんな業種が適合宣言しているということがあると思います。で、まあ、オープンコミュニティであるんですけど、まあ、とはいえ、やっぱり、活動、しっかりと活動していくためには、必要なリソーセスがあります。例えば、お金だったり、人だったりというのがあるので、まあ、こういったガバナンス体制を渋るということであります。まあ、先ほど発表されました支援さんもいらっしゃいますし、あと、ここにありますように、プラチナメンバーが、まあ、お金を出し合ってですね、このコミュニティを支えているということです。はい。で、まあ、メンバーシップはですね、大きく2つ、2種類ございます。一つ目がプラチナメンバーです。これは優勝なんですけれども、Linux Foundation の会員企業でですね、参加できるようになります。もう一つ無償のですね、コミュニティメンバーシップがありまして、これは誰でも個人で参加できます。まあ、メイリスだったり、電話会議だったり、ワークショップですね、誰でも参加できるので、ぜひまだ参加されてない方は、またコミュニティメンバーから参加されるのもいいのかなと思います。はい。で、あとはサポート体制ですね。先ほど言いましたけれども、パートナー企業ではどんどん増えてますよと。で、彼らがサポート体制で拡充してくれてますよということです。はい、この辺はどうします。はい、以上でグローバル
活動としてのオープンチェーンの紹介は終わります。これからとジャパンワークグループの紹介をしたいと思います。はい。で、ジャパンワークグループ設立前夜あるんですけど、私この時に聞いた話とか、想像でちょっと話すことになるんですけども、2017年以降ですね、日本の企業がですね、続々とオープンチェーンに加盟しましたと。で、当然オープンチェーンは英語でコミュニケーションがされるので、その中で、せっかくだし、やっぱり日本企業同士、日本語でコミュニケーションを取りたいよねっていう、機運が高まる中で、ジャパンワークグループができましたというわけです。はい。で、どんどん会社は広がっていって、今だと去年80社、200名以上が参加して、国別のリージョナルのワークグループでですね、モデルケースになっているということです。はい。渡辺さん、ありがとうございます。はい。で、コミュニケーションはですね、主にスラックで行っておりまして、参加人材270名以上ということで、どんどん、活性化されているということになります。で、もちろん、日本語で議論をして、で、アウトプットは日本語、または英語でやっていくということですね。で、この後ちょっと説明しますけど、8つのサブグループで、活動が行われています。はい。で、サブグループなんですが、これはジャパンワークグループ直下の、タスクフォースでして、8つほどありますと。で、それぞれですね、興味がある方が自分のそのスキルとかを存分に活かせるようなところに、各々入っていただいて、ご活躍いただくという形で、個別具体的な課題とかトピックに対して、集中的に、作業していく、貢献していくといったことがやられています。で、例えば、こういった会合をですね、主催するプランニングであったり、FAQ だったり、リーフレット、エデュケーション、スボム、プロモーション、オープネーション、スポークというような形でですね、サブグループがございます。はい。で、たくさんジャパンワークグループの成果ってあるんですけど、ちょっとつまんで話しますと、まずはオープンチェーンの仕様かなと思ってます。で、これはグローバルの成果ではあるんですけど、それに対してジャパンワークグループ、企業からのビジネスへのフィードバックを入れていくとか、あと、その成果物英語なので、それを日本語に翻訳して、配布していく。そういった成果がございます。で、あとは、SPDX ライトですね。これは SPDX っていう仕様の、ライト版、軽量版なんですけれども、そもそも初めての方もいると思うので、まず SPDX は何ぞやってところからなんですけど、SBOM っていうのがあります。ソフトウェア部品表っていうのがあって、このソフトウェアっていうのはこういうソフトウェアに依存していて、ライセンスはこうでみたいな。そういったのを透明化するようなテキストがあります。あります。で、その形式という企画がある。この SPDX というのはその中で一番世界で普及している企画になります。で、これ自体も標準化、国際標準化が ISO 化されています。で、この SPDX の、中に、この SPDX ライト、これジャパンワークグループから出た、企画ですけれども、が入っているということで、非常に素晴らしい成果というふうに思います。業界調査等をですね、やっておりまして、その結果っていうのは、GitHub 上ですね、透明性を持って公開しているということです。はい。で、全体会議ですね、およそ2、3ヶ月間かけて開催をして、コミュニケーションを活性化していますということです。一時期ですね、コロナで、オンラインになってはいたんですけど、コロナが明けてから、リアルとオンラインのハイブリッドということで、今回6回目ですかね。はい、やっているというところです。で、会合のテーマなんですけど、主にオープンチェーンだったりとか、あとオープンソース界隈の、最新技術動向とかっていうのの共有であったり、あとはその OSS 管理についてですね、各企業での、ベストプラクティスの共有だったり、お悩みごとの、共有みたいなところが、多いのかなというふうに思います。毎回、はい、各企業で非常に面白いかなというふうに思っています。はい。で、最後になりますけれども、ジャパンワークグループに入りませんかっていう、ちょっと勧誘になります。で、入り口はですね、メインのウェブサイトだったり、ジャパンワークのメイリストだったり、いろんなサブグループのメイリストだったり、いろいろあるんですけど、個人的におすすめはスラックかなと思ってます。なぜなら、日頃のカジュアルな情報共有とか、コミュニケーションがスラックで行われてるからですね。なので、まずちょっと興味あるんだけど、一歩踏み出したいという方は、ぜひちょっとスラックに入っていただいて、で、まずは、私もそうでしたけど、いきなりね、これやりたいって表明するのってなかなか難しいと思うんですよね。なので、まずは、ロム線で、まずは情報収集だけする。で、ちょっとこのサブグループ面白そうだなとか、ここを私なんか、コントリビューションできそうなってなったら、ちょっとずつ紹介を受けてみたりとか、
なんか自己紹介するみたいな感じでいいのかなと思いますので、はい、ぜひお待ちしております。はい、ということで私の発表終わります。続きまして、弊社キオクシアの方から、オスポの取り組みの紹介の方をさせていただきたいと思います。よろしくお願いします。本日はまず最初に、今日ホストを対応しているということもありますので、会社の概要の説明の方させていただきましてから、今回ですね、キオクシアオスポとして来ておりますので、オスポの立ち上げの経緯であったりとか、活動の一部紹介の方をさせていただきます。まず最初に会社概要からなんですけども、まずキオクシアという名前ですね。社名が変わりまして、だいたい今5年ぐらい経つんですけども、ようやく耳に慣れてきたかな、どうかなというところではあるんですが、半導体メーカーの会社になっております。キオクシアの名前の由来なんですけども、キオクという日本語と、ギリシャ語の方でアクシアという言葉があるんですけども、こちらを組み合わせて、キオクシアという名前が、決められました。はい、実際にこちらに書いてますように、私たちのキオクシアとしては、人々が社会というか、日常生活に生み出しているさまざまな記憶ですね、そういったところから新しい価値を作り出して、世界を変えていくような存在が社名になるんですけども、こういった思いになるんですけども、こう込めて今出していっている状況です。で、会社の規模としては、全体でだいたい1万5000名ほどおります。で、こちら下の方に QR コード準備しましたが、よかったら会社情報とかです。拠点としましては、本日皆さんがいらっしゃっているこの本社のところ以外に、私は今オスポとして働いてはいるんですけども、本部が工場でのエンジニアになっていますので、ここの量産の工場ですね。で、他にも研究開発の拠点とかグローバルにあったりします。キオクシアの歩みと題しまして、我々の製品の歴史の方をこちらに表示しているんですけども、1987年から現在に至るまで、このような時代とともに変化が行われてきまして、現在はですね、高速化とか、あとは低消費電力化とか、そういったところに注力しながら、環境に優しい製品を作っていくというところに努めています。また具体的な製品ラインナップになりますけれども、こちらのフラッシュメモリー、SSD、メモリーカード、USB 等があります。コーポレートカラーを用いて結構こうビビッドなカラーリングになっていまして、結構個人的には可愛いなって思うんですけど、ようやくこの新しい記憶者としてのデザインに私自身も見慣れてきたところであります。主に B2B とかで高速のストレージとか、そういったところでも記憶者の名前を気になったことがある方もいらっしゃると思いますし、B2C としては、こういった製品の部分とか、最近は、ニュースプレスリリースとかで、ゲーミングの方とかにも力を入れているというところで、ヒートシンク機能がついたものを提供してますよとかいうのが、6月には、ニュースに出ております。組織図としましては、このような形になっておりまして、今回ですね、特に、この部分、なんですけども、私たちが、所属しているオスポに関しましては SSD の事業部の下に、位置づけて現在活動をしています。で、本日ですね、私だけでなくて、いろいろご協力できる斉田さんであったり、井上さん、あと山田さんは上に戻られました、山田さんも本日、こちらの本社の方に来ておりますので、ぜひネットワーキングタイムとかそういったときに、お声掛けいただけたらと思います。それでは、会社概要に関しては以上になります。ここからは、オスポの立ち上げの経緯のところを中心にご紹介させていただきたいと思います。
まず経緯のところになるんですけれども、先ほど拠点の紹介をした地図と同じものにはなるんですけれども、国内のさまざまな拠点で OSS に関する課題というところがいろいろ声が上がっているというところが、ありました。どのようなものが上がっているかというのを少し、サンプリングして書いているんですけれども、実際に、この課題がいろいろあるよっていうのは、短くそれ以外にも、全社的に OSS に関する課題が出ているっていうことを知り始めたのが、このですね、2019年とか20年とか、ちょうどコロナが始まる頃ぐらいにですね、こういった全社的な声を聞くような機会がありました。で、そこの部分については、動画ありまして、コミュニケーションの活性化というところがありました。それはトップダウンでこうなんですけども、そのトップダウンでのコミュニケーション活性化をきっかけに、こういった課題があれじゃなくて、いろんなところでドマップで上がってきたんですけども、コミュニケーションをつなげるきっかけっていうのは、私としてはやっぱりそのトップダウンでそういった活動があったからこそ、ちょっとつながりやすかったのかなと思っています。今挙げているこの課題に関しては、課題が上がってきた場面としては、主に3つあるかなと思っていまして、OSS の利用とか使用の場面に関しては、先ほど冒頭に紹介しましたような製品に関する側面と、あとは社内システムですね、何らかの、その業務改善だったりとか、そういったところに関して OSS を利用とか使用とかしている、そんな側面に上がってきた課題になります。これは、私が知ったきっかけは本当そのコロナ禍前後だったんですけども、おそらく長くいらっしゃる方には、もともとずっとこういったところにもやもやしていたり、自分自身で解決をしていたりだとか、そういった方々がいたんだろうと思います。この最後のところにですね、OSS に関して相談できる部門がないというところがあるんですけども、そこに関しまして、コミュニケーション活性化がトップダウンであったっていうところあるんですけども、その社内風土改善の企画、プロジェクトっていうところで、この部分をより問題提起して、何かアクションを起こした方がいいんじゃないかっていうところで、有志で OSS の推進のプロジェクトっていうのを立ち上げたっていうところが、今のこの OSPO の組織化のところまでつながっています。ちょうどそのプロジェクトが立ち上がったのが2020年の秋頃ですね。本当にコロナで申し上げたと思います。こういったところの先ほどのその細かな課題っていうところを、実際により分類していくと、どういったものがあるのかっていうのを、そのプロジェクトのメンバーと検討の方を進めてきました。大きと鮮明の経営課題かなっていうところで考えていまして、社内で必要だよね。で、2点目のところ、OSS に関するリスク、今は縮減してないけど、先ますよね。この2点ですね。で、鮮明の経営課題の方に関しましては、製品関連を積極的な取り組みであったり、顧客企業様の方で OSS のプロジェクトに積極的に参加しているとか、製品に入っているだとか、そういったところを我々自身がきちんと理解をしなければならないというところがあります。で、2点目の方は、キオクシアという会社自身が今ある製品だけじゃなくて、新しい領域に踏み出す、そういった時に向けた下地作りとしてやはり必要ではないかというところがありました。この両方に関して共通して見えてきた課題っていうところが、会社の社内の文化であったり、プロセス、またツールっていうところが今足りないんじゃないのかなっていうところが、もともとキオクシア、ハードの会社になりますので、オープンな
課題が起きても、隣の部分にこうなんか踏み出すみたいなことは、なかなか難しいっていうのが、まあ、過去の歴史からあるのかなという部分が見えてきます。で、主な、プロジェクトですね、その OSS 推進に関するプロジェクトが分析を終えた後に、じゃあどこからその課題に対して対してアプローチしていく、まずはその守りの経営課題の方から手を入れていこうというところで、活動を始めました。もともと身近にこんな課題があるよって寄せていただいてたり、本当にこう急ぎ対応すべき問題とかいうところがありましたので、まずは課題に対しての対処、それとともに、その課題を対応できるメンバー、体制を整えないといけないよねっていうところで、じゃあ、誰がそういったところ、対応できるのかとかいうところを、まあ、いろいろ声をかけながらメンバーを集めていったような状況になります。で、それが2020年、21年とあるんですけども、まあ、ちょっと私、個人的に2021年に産休育休を取って、一旦、のそこの活動は離れは復帰、22年ですね、の春に職場復帰しましてから、私自身が貢献できる、この会社のオスポに対して貢献できる活動何かなというところで、OSS の教育であったりだとか、OSS の人材ネットワーク化っていうところのアプローチから、今の会社としての課題に対して、動いていけないかというところで、2022年の後半頃から、こちらの下の方に書いてある活動の方に参加していきました。で、今日はですね、残りの時間はこの2件に関して、説明して、今日の説明の方を終えたいと思います。で、まず、OSS 教育の企画実施に関してです。私たちのオスポとしては、会社の中の皆さん、エンジニアであったり、まあ、事務系の人も含めて、従業員、みんなに OSS を活用してもらって、日頃の仕事の効率化を図っていただくとか、最終的には、まあ、OSS の貢献につながるような活動ができる人が増えたらいいよねっていうモチベーションのもと、まずは教育の、ターゲットっていうのは、全社的な、OSS の初級者に向けた教育コンテンツを作ろうというふうに活動をスタートしました。活動をスタートして資料をこういろいろ作った後に、まあ、全社向けに頑張るぞって考えてたので、全社の、教育担当の方とお話ししたりとか、まあ、その周辺の、関連するスタッフと話しても、セキュリティの方とかに話したりとかして、いろいろ話を重ねた結果、した結果、まだ新しい教育コンテンツだからという点であったり、どれぐらいの時間の規模が適切なのかとかいうところがまだよく見えなかったので、まあ、スモールスタートで始めましょうというところで、ちょっと結構ボリューミーな、今日全部準備しちゃったので、ちょっとこう縮小しようかという流れがありました。で、資料作りに関しては、ちょっと先に言っておこうと思ったんですけど、その今日ご講演いただく西郷さんであったり、今いらっしゃるオープンチェンジャパンの教育ワーキンググループさんの資料とかも活用させていただいておりました。本当にさまざまな先人の方のご協力いただいて、本当にありがとうございます。で、オスポ、教育者のオスポとしての、OSS 活用、推進したいというその思いの中をもうちょっと掘り下げないと、なんかどんな内容の教育コンテンツにしたらいいのかわからないっていうのが、だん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 こう考え始めると、どつぼに入ったんですけど、改めて整理したときに、うちの会社に入った人たちには、新入社員もそうだし、中途採用で入った人もそうだし、ちゃんとみんなが OSS っていうその存在を知った上で仕事をしてもらう。っていうところが大事じゃないかっていうところが、みんなの共通認識としてありましたので、じゃあそうなった時に絞る先って、まずは新入社員さんに絞ってみようかっていうところになり、新人さんが4月に入ってきた時に、全社で行う教育活動があるんですけども、そこの、教育時間をいただいて、実績としては今年の4月ですね、に、我々が準備した教育コンテンツをもとに、今日いらっしゃる井上さんが、新人の皆さんに対して、ズバッと説明をしてきてくださいました。井上さん、ありがとうございます。
今後も教育資料はその新人のものについてだけではなくて、ちょっとアドバンス版であったり、もともとその範囲を広くしようとしていたので、じゃあ広くするってなった時にどういう場面を考慮した方がいいのかとか、そういったところを引き続き。検討をしていきたいと思います。人材、お伊勢人材ネットワーカーですね。こちらは、主に、2つ、社内向けのイベントって2つあって、社内の人たちで、ワイワイ、OSS の活用事例を含む、パネルディスカッションをしたりとか、そういったものと、2つ目は、社外の OSS の有識者の方を招いて講演会をしたということがあります。で、特に、後者の社外の有識者の人に来てもらったっていう時は、いずれもオンラインで開催してたんですけど、結果的に、オンラインで500人規模の方々が集まってくださったので、その中で、OSS そのものに対しての歴史とか、作られ方とか、そういったところだけでなくて、OSS のコミュニティの働き方であったり、コミュニケーションの仕方であったりだとか、そういったところも、幅広く従業員の皆さんに声が届いたっていうのは、非常に、意味のある活動だったなと思います。で、あくまでも社員全体に広げて講演をいただいたんですけども、中にはエグゼクティブ層の経営者層の方も来ていただいたりとかで、その考え方が少しこう広がりました。変わりましたとも言わないです。広がりましたみたいな感じで言われたりだとか、少しずつその OSS に対して向き合う、その向き合い方が変わってきたのかなと思います。今は社内向けのお話の例を2つ出したんですが、最後に、社外の、OSS コミュニティとのつながりっていうのも、この2番目のネットワーク化っていうところに関係するかと思ったので、ちょっとそちらをお話しして終わりたいと思います。今日のこのイベントに関しましてもそうなんですけども、Open Change Japan の主に、私たちが参加しているのは、OSPO のサブワーキングと教育のサブワーキングの方に参加させていただいております。共通の方に参加し始めたきっかけは、まさにこの OSS 教育どうしようってなってたので、まずどういったことが行われているのか知りたいというところもあったんですけども、OSPO の本屋さんと大和田さん、ステージのところに関しては非常に毎回興味深いなって、いろいろ自分自身も考えさせられるなと思ったり、よくアナさんがおっしゃってるその OSPO は、自分のオスポがあるというところがあって、自分たちの会社としてのオスポってどこに力を入れていったらいいのかなとか、すごくそれを考えるきっかけに、オスポの、ミートアップへの参加っていうのは有意義だなと感じております。また、明日の、そうですね、コラボの方がありますので、ぜひ、皆さんお時間がある方、参加されていただけたらと思います。今回、このような形で、初めてホストを務めるということをさせていただいているんですけども、これもまた一つ OSS 貢献の形だよということを Open Change Japan の方に聞いたこともありまして、一歩踏み出してみたというところがあります。今後これに限らずですね、できるところから貢献活動というところをやっていけたらと思います。発表としては以上になります。ご清聴ありがとうございました。いい時間にちょうどいい時間なりましたので、ここからは、基調講演の方に、移っていきますので、まずは、メインセッション、日本企業におけるオスポの事例というところで、サイボウズの竹内さんからですね、プレゼンいただきたいと思います。はい。画面共有の方お願いいたします。はい。見えてますかね。はい、大丈夫です。はい。今日はちょっとうちの回線が悪いのか、プチプチ切れたりするかもしれないので、その時は適宜、お伝えください。はい。では、サイボーズのオスポという話をしたいと思います。私はサイボウズ株式会社の竹内悟と申します。サイボウズというのはグループウェアを作っている会社で、
例えばですね、皆さん山手線で、例えば江口さんの視線を感じたことあると思うんですけれども、広告のキントーンとか書いてる、グループウェアとかを作っている会社です。おっと、失礼。で、私の、なぜ私が来たのかというと、まあ、その辺から紹介したいと思います。私は先ほど述べた通り、竹内悟と言います。で、サイボーズ社内での役割としては、自社インフラの、ストレージシステムの開発者をやっています。で、OSS 推進チームというのが、サイボーズ社内にあって、そのですね、まあ、言ってしまえば、この OSS 推進チームは、いわゆるオスポですね。このオスポのリーダーをやっています。社員として取り組むオープンソース開発というのもやっておりまして、一つ目はですね、CNCF という、Linux Foundation 傘下の、クラウドであるとか、あと Kubernetes であるとか、そんなようなことをやっている、組織があるんですけれども、そこの公式プロジェクトのループというソフトウェアがあって、そこのメンテナーをやっています。ストレージ関係のソフトウェアですね。で、あとは、自社製の CSI ドライバー。CSI って言っても皆さん何のことか多分わからないと思うんですが、Kubernetes のですね、ストレージを使うための、まあ、プラグインのようなものだと思ってください。自社製の CSI ドライバーの TopoLVM というものを、開発しております。メンテナーとして開発しています。では、今日話すことを、紹介したいと思います。まずは、サイボーズのオスポの概要について説明して、その後にですね、サイボーズのオスポを作るにあたっての話であるとか、あとは作った後に運営にあたって、工夫している話などをします。そして最後に、すべてがうまくいっているわけではないので、我々の持っている課題を紹介して終わりたいと思います。では、まず概要からです。一番最初に、サイボーズと OSS との関係を明らかにしたいと思います。我々はですね、自社プロダクトの中で OSS を使っています。ものすごくたくさんの数使っているので、どこで何をというのは、なかなか言いづらいのですが、とにかくたくさん使っています。これは何もサイボーズだけではなくて、皆さんの参加者の方の会社も同じだと思います。で、使っているだけではなくてですね、成果物の一部をオープンソースで公開しています。例えば、GitHub のですね、サイボーズというプロジェクトがあるんですけれども、そこの下にある、ソフトウェアをオープンソースで開発、オープンソースで公開していますし、他にもいっぱいあってですね、サイボーズ -Go とかいうところには Go のプログラムがいっぱいあったりとかします。で、オープンソースで公開っていうの以外にも、売上の一部を OSS に寄付するであったりとか、社外 OSS の開発に貢献するであったりとか、そういうことをいろいろやっています。社外 OSS の開発に貢献というものの一部として、先ほどのループの開発などもやっております。では、サイボーズの OSPO について、図を使って説明していきたいと思います。この図の左側は社内の組織であるとか、データベースみたいな話も組み合わさっています。で、右側にあるのが社外の話ですね。登場人物は大きく、主体としては開発者と社内の開発者、オスポ、そして社外には無数の OSS があります。そして社内にはですね、オスポと開発者の間に知見データベースというものがあります。そして、開発者は、OSS ポリシーというものがありまして、それを参照すると。このポリシーが何かについては、後ほど紹介いたします。では、この図のですね、それぞれの部分について詳しく説明したいと思います。まず、少し長いのですが、OSS ポリシー、サイボーズの OSS ポリシーの全文を紹介したいと思います。本規定というのは OSS ポリシーですね。OSS ポリシーの第一の目的は、当社並びに
当社従業員が OSS 関連活動を過大な負担なく行えるように支援することであります。そのために、当社従業員または他社の著作権、特許権及び商標権に関する事項を定めるとあります。基本的に、この手の権利について、絞って、ポリシーを決めているというわけですね。で、もう一つは、もう一つ目的がありまして、本規定の第2の目的は、当社がオープンソースコミュニティにおける良き一員であるために必要な規定を定めることであるとしています。ユーザーであるだけでなく、コミュニティで良き一員であると、あろうとするためのものですね。そのために、ライセンス違反への対応方針、並びに社員が発見した他社 OSS の不具合を報告する努力義務を定める。こういうところまで踏み込んでいます。パッチを出していいとかではなくて、見つけたら出しましょうねというポリシーを我が社は持っております。では、OSS ポリシーについてもう少し話すと、著作権についてのところについてもう少し話したいと思います。弊社の成果物はですね、以下のいずれかに該当するものを除き、その著作権は従業員に原始的に帰属するものとすると。一つ目が、当社の極秘情報を含むものです。これはオープンソースとして、公開されちゃ困るんで、まあ、これはオープンソースがどうのこうのというか、外に出してはいけないものなので、これは会社の帰属になります。で、もう一つは、上長の明示的な指示、または承認のもとに作成されたものです。例えば、私の上長として部長がいますけれども、部長から、あなたはストレージの何々製品というものを作ってくださいと言われて指示されたもの。その成果物は基本的に、オープンソースでは公開しないです。まあ、ただ、ルールを踏めば、所定の手順を踏めばオープンソースにすることもできます。で、それ以外のものは基本的に従業員に帰属します。例えばですね、細かいところで言うと、仕事に使うエディタの設定、ドット Emacs とか、いろいろありますけれども、ああいうものは社員が気にせず自分のものにしていいというわけです。こういうところが決まっていないと、設定がどうのこうのであるとか、あるいは自分が仕事以外で、作っているものについても会社の権利を、行使するとか言われても困るので、きっちりと定義してあるというわけです。で、OSPO ではないですね。OSS のポリシーは、ここの社内と社外の境界にあるんですが、なぜここに置いたかというと、OSS のポリシーは社外にも公開してるんですね。これまで見られた方もいると思いますが、自由にウェブサイトから見られるようになっています。URL は、このスライドの最後に、書いております。で、このポリシーはですね、公開したことによって、思っていたよりも多くの反響が得られまして、OSS への取り組みが、積極的な会社であると、サイボーズは認識されました。社外の方に至るところで、記事であるとか、ブログであるとか、発表であるとかで、言及されることもありますし、社外イベントで呼ばれて、今日もまさにそうですね、呼ばれて、サイボーズに何かオープンソースに関して喋ってほしいと言われるようなことも増えました。あとは他社がですね、OSS ポリシーを作る際の参考にされたこともあります。他にも、この OSS への取り組みに積極的と認識されたことによって、それがサイボーズに入社した理由の一つであるというような方もいました。続いて、OSS に関する相談対応についてです。開発者から、OSPO に、ライセンスの使用可否であるとか、ライセンスの使用条件であるとか、使用にあたってどのような、注意すればいいか、あとは社内ツールを、OSS として、今はプライベートなリポジトリにあるんだけれども、OSS として公開してよいかなどの、相談を受け付けています。で、その、相談を受け付けてたまった知見はですね、すべて、知見を一元管理してデータベースに保存しております。相談経由で得た知識を、社内の至るところに、至る部署でバラバラに、保存しておくのではなくて、OSPO が持っていると、一元管理しているというわけです。で、その後は、開発者がですね、似たような、質問をしたい場合に、ここのデータベースを参照すると、
自己解決可能になりますし、オスポにとっても、その後同じような相談が来た場合、同件であるとか類似案件が来たときに、回答に活用できるというメリットがあります。あとは、OSPO への寄付、OSS への寄付ですね。OSPO は社内で、所定のルールに従ってオープンソースへの寄付をしています。で、ここで、面白いのがですね、利益の一部ではなくて、売上のうちの所定の割合なんですね。もうビジネスを推進するにあたって、利益が出ようが出まいが、まあ、利益出てるんですけど、まあ、売上のうちの所定の割合寄付というようにしています。詳しいルールについては後ほど説明します。続いて OSS への問題報告であるとか修正提供ですね。開発者がですね、開発を進めていくうちに、オープンソースを使っているわけですから、問題が何かしら見つかります。そうすると、業務上必要なもの、例えばこのバグを修正しなければ、製品を作れないというようなものがあれば、もちろん、報告をしますし、場合によっては自分たちで直します。で、もう一つ、たまたま見つけて、特に、自分たちの開発で困らないであるとか、問題を別の方法で回避できるものであっても、先ほど紹介した努力義務によって、業務上、必ずしも必要でなくても発見したものも、OSS コミュニティに報告をしています。で、参考としてですね、我々のこのような活動が、OSPO の成熟モデルについて、どれぐらいの立ち位置にいるかを紹介しておきます。オープンソースプログラムオフィス、OSPO の進化という、Linux ファンデーションが出している資料に、OSPO の成熟モデルというものが定義されています。で、この資料については後でリンクを貼っているので、詳しい定義については後ほど、皆さん見ていただければと思います。その中で、サイボーズはステージ3の OSS プロジェクトのホストとコミュニティの育成というところに該当するかと思っています。具体的にどのようなことをしているかというと、まあ、ライセンスに関する相談であるとか、それに加えて特徴的なのが、社外プロダクトにも組み込まれている OSS をホストしているというものがあります。冒頭で説明したトポエル VM というものについては、他の会社の製品に組み込まれて、マニュアルにも名前が出たりとか、そういうことになっております。あと、一部の社外 OSS については、これは先ほどのルークなどが該当しますね。一部の社外 OSS は、サイボーズが主な開発元企業の一つになっています。で、ここで結構重要な話なんですが、OSPO を、皆さんの会社に作ったとして、じゃあ、ステージ3を目指すぞとか、あと最高級の4を目指すぞとか言うと、別にそうでは、そうしなければいけないというわけではないと思っています。我々の会社でも、OSPO をステージ N 相当にする、まあ、3の上は4しかないんですけども、4にしたいというような目標は特になくって、必要に応じてやることをやっていて、今確認したら3だったと、そういう感じですね。組織の状況に合わせて必要なことをすればいいと思っています。例えば、社員が、1人とか2人しかいない場合に、自分たちの開発で手一杯なので、別に、他の社外 OSS の開発に1人割り振るとか、まあ、無理なわけなんですね。まあ、そういうところは、組織の人数であるとか、利益であるとか、いろいろなものを考慮して判断していただければいいのかなと思っています。では、続いて、サイボーズの OSPO の工夫について述べたいと思います。まずは、OSPO 設立であるとか、寄付であるとかの、寄付の仕組みの導入時の話ですね。で、これは大きなポイントなんですが、社内で実績と信頼があった技術者、昔 CTO であるとか、運用本部長であるとか、そういうことをしていた技術者がいるんですけれども、その人がですね、OSPO 設立であるとか、OSS への寄付であるとかを起案しました。で、いくらロジックが正しくてもですね、組織は正論だけでは動かなくて、まあ、信頼が大事なんだと思います。はい。だから、なんというか、OSPO を作った人に聞いてみたんですけれども、まあ、あいつがやるならやらせてやろうというような感じで、それほど、OSPO 設立に苦労しなかった、寄付を決めるときも苦労しなかったと聞いています。なので、例えばですね、
幹部ではない一般社員の方々がオスポを作りたいというような場合は、他の会社の人を連れてきたりとか、あと自分の会社の中の、マネージャーであるとかを巻き込んだりとか、あるいは、Linux Foundation の人にちょっと話をして、偉い人を連れてきてもらうとか、そういうことをしてもいいかもしれません。で、もう一つ導入にあたってのコツを、言うと、小さく始めるということですね。なんかこう大上段に構えて最初からものすごいことをするのではなくて、OSS ポリシーは、著作権を扱うものと最初は対象を絞りました。あと寄付額はですね、売上高のうちのビジネスに支障がなさそうな額にとどめました。例えば売上のうちの、30%を OSS に寄付ってしたら、多分会社は潰れるし利益も出ないので、そんなことはないように、もっと小さな額にとどめています。続いて、オスポの組織の構成です。この組織はですね、どこの本部にも属さない部署横断のチームになっています。これはですね、例えば開発本部の、なんとか製品プロジェクトみたいなところに置いたりすると、そこの部署に知識が集まってしまうだけなので、そういうことは避けてですね、さまざまな部署へのノウハウの伝播を期待しています。で、もう一つ、どこの本部にも属さないっていう、ワーキンググループっていう、組織体がうちの会社にはありまして、で、そこにはですね、入ったり出たりするのに別に兼務をしたりとかいう必要がないので、兼務手続きがほぼないので、参考も離脱もコストが低いという結構柔軟性の高い組織になっています。これは結構重要じゃないかなと思います。あとは多様なメンバー構成ですね。オープンソースが好きであるとか、オープンソースへのコミット経験が豊富であるとか、あるいは知財オープンソースに詳しいメンバーがいたりとかします。続いて OSS への寄付です。これはですね、寄付先を常に社内で募集しています。社内で使っていて、ぜひ寄付したいと誰かが思っているものが対象です。なんかこう戦略的に、ここにはお金を出したいとか言うんじゃなくて、実際使っていてお世話になっているものに、還元するという仕組みになっています。寄付は我々にとって投資ではなくて、日頃お世話になっているので、その利益の還元という役割です。で、この還元がですね、直接なんかものすごく狙っているわけじゃないんですけれども、OSS の開発促進につながることもあります。例えば、開発用の資金であるとか、モチベーションが不足して、開発終了であるとか、脆弱性の放置されるであるとか、そういうのはよくあることで、結構大きなニュースにもなったりしてますね。そういうことを避けるための一助になるかもしれないと思っています。まあ、サイボーズが少額寄付したところで、直接ですね、どこかの企業が、企業ではないですね、どこかの OSS が救われるということは特にないと思うんですけれども、これがですね、例えば、100社であるとか、1000社であるとか、1万社であるとか、たくさんの企業が少しずつ寄付をすれば、このようなリスクは減らせるのではないかと思います。続いて、社外 OSS 開発への貢献というところでも工夫があります。結構皆さんやりがちなんですが、OSS に貢献したい、ではどうしようみたいな考え方をしてしまうことがあるんですが、そうではなくて、サイボーズでは業務上必要だからするのが基本です。必要だからやるんですね。で、その延長に OSS があるから、そこに機能追加、バグ修正をするということです。で、これは、必要であるからということもありますし、もっとこう実利的なことを言うと、ローカル修正をアップストリーム化すると、メンテコストが下がる傾向にあります。ちょっとここの行はですね、開発者でないと分かりにくいところがあるんですが、まあ、こういう傾向があります。で、努力義務である問題報告も、なんか自らですね、使ってもいないオープンソースのソースを見に行って貢献ネタを探すとかいうわけではなくて、業務上見つかったから報告するというのが主ですね。全体的なオペレーションコストの低下ということも工夫しています。頑張りすぎない。頑張りすぎない。これすごく大事です。皆さん兼業なので、なるべくメンバーの趣味に影響を出さないようにしています。あと、タスク担当は輪番で回すようにしていて、趣味の負荷が高い人は、順番を飛ばすとかいうことがしています。あと、寄付についてもですね、基本的に、均等割で、寄付したりとか、あと自動的に寄付ができるプラットフォームを選ぶとかしています。単発でこう個々に寄付していくと結構めんどくさいので、こういう割り切りをしています。
では最後に課題について説明します。課題はあと2つありますね。で、どちらも人間に関することです。1つ目はメンバーの新陳代謝。相談件数はどんどん増えていく傾向にあります。OSS の使用はどんどん活発になっていきます。なんですが、メンバー数は横ばいです。必要性と、あとメンバーになることの利点ですね。OSS に詳しくなるって、サイボーズの社内にいても社外にいても有用なので、技術者としての成功が、成長ができるということで、利点を訴求したりしています。またそれが部署に広がると部署としても嬉しいので、こういうことやりたい人はいませんかと随時メンバーを募集しています。で、あともう一つですね、なんでこういう募集の仕方してるかっていうと、なんか各部署から一人絶対オスポに人を出せとか言うとかなり辛くなって、なんか自分がオスポやれって言われた人には辛くなるんで、可能ならやりたい人にやってもらうといいのかなと思ってます。で、いろんな部門に OSS に詳しい人を増やして、チームを抜けても、もともとその人が行った部署には、オープンソースに関する知見がどんどん溜まっていくと、こういう良いサイクルを回したいなと思っています。で、一番最後、これ結構大きなところなんですが、クリティカルな人材の継続的な確保、これがすごい課題だと思っています。先ほどですね、メンバーの中に知財とオープンソースに詳しい人材が、いますって言いましたが、こういう人材ってものすごく貴重なんですね。で、こういう人材がいないと運営がかなり難しいと、リーダーをやっていて感じます。特にそういう人がいないと、いちいちこうホームに相談したりとかしなきゃいけなくて、相談への回答の角度であるとかスピードに問題が出ると思ってます。で、そのような人材もあれであると。で、現在、オスポに所属している該当者が、もうオスポ辞めたいと言ったりとか、あるいは会社を辞めるとか言った場合はどうするか、明確な答えは未だ出ていません。これは本当に課題ですね。明確な解決策はないです。というところで最後にまとめをしたいと思います。サイボーズのオスポは OSS に関するポリシーの管理、寄付、相談受付を担当しています。OSS への貢献は基本的に必要ベースで実施です。で、課題は、まあ、最後に話したようにいくつかあるんですが、まあ、基本的に今のところ順調に機能していて、今後もある程度、うまく継続していけるのではないかなと思います。課題を克服しつつ、先に進んでいこうと思っています。これが皆様の参考になれば、いいかなと思いまして、発表を終わりたいと思います。ありがとうございます。たけしさん、ご発表ありがとうございます。ぜひ、この時間で質疑応答の方を行いたいと思いますので、質問のある方はぜひ挙手とお願いいたします。会場からだと声わからないといけないかもしれないです。前の方に見た方がいい。すみません、申し訳ありません。サイバートラストの鈴木と申します。よろしくお願いします。はい。プロジェクトへの寄付をされているという話だったんですが、その中はい。で、よく使われているプロジェクトについて、使っている実績のあるものについて、寄付しているということだったんですが、これって、どんなふうな形で、統計とか、集計とかされたのかなっていうのと、もし可能であれば、例えばこういうのが、よく使われているオープンソースのソフトウェアでしたみたいなのがあったら教えてください。はい。これはですね、統計を取ったりとかは全く頑張っていなくて、各部署からこれには普段お世話になってるなって思うのを各自自由にせん、あの宣言してくださいと言っているだけです。なので、はい、もう本当にそんなにコストはかけてないですね。OSS の中で、多くの部署が使っているものとか言うんじゃなくて、単に個々のエンジニアが世話になっていると思って、まあ、グループ単位ぐらいでこれには寄付したいなと思ったものが対象になります。あ、わかりました。ありがとうございます。いや、僕も、本当に集計するとなんか GDBC とか出てきそうだなと思って。そうですね、GDBC とか、ね、出られても困りますよね。はい。わ かりました。ありがとうございます。ありがとうございます。はい。
ごめんなさい、マイクをお願いします。竹内さん、どうもありがとうございます。ソニーの申します。大変参考になります。質問は、ちょっと、オスポと外れるかもしれないんですけど、全然大丈夫です。本社の中の開発者で、なんていうんですか、コントリビューションしてる人の割合ってどんなものなんですか？ほとんどの人がやってるのか、それとも、割と限られた方なのか。そうですね。なんかずっとやってるような人は限られていて、数名ぐらいだと思います。で、そして、たまにイシューを発行する、1個以上やってるみたいな人になると、どうでしょうね。正確に数えたわけではないんですけど、1割、2割とか、それぐらいなんじゃないかなと思います。じゃあ、コミュニティのことを知ってるっていう方が、全体で言うと1割ぐらいって感じですか？そうですね。貢献を一つぐらいしている人の中にも、コミュニティのなんかお作法みたいなのをよくわからないっていう人もいるんで、そのコミュニティに詳しいとかなると5%とかそれぐらいかもしれないですね。で、そういう人たちが、イシューを発行したいとか、あるいは、修正を投げたいんだけど、どうすればいいかっていうような相談もオスポに来たりします。ああ、なるほど。それで、先ほどの、寄付をしたいみたいな話も、結局はそういう、なんていうんですかね、コミュニティのことをよく分かってる人たちの間から出てくるイメージですか？それとも、それ以外の使ってる人たちの間からも、ここを上げたいってリクエスト来るような。寄付をしたいというのは、基本的に、オスポ以外から来ますね。で、そして、オープンソースに詳しい人っていう感じではないですね。例えばもう、エディターのプラグインとかでも何でもいいんですよ。こう、事業に直接関係しているとかではなくて。面白いところでは、リンカに寄付したりとかしてますね。なるほど。わかりました。じゃあ、コミュニティのこと云々は別として、割とオープンソースのカルチャーがすごい全体に染み込んでる感じですね。そうですね、少なくとも使う方については、皆さんライセンスの、文言を重視しなければならないであるとか、どういう文化であるとかいうようなことは、皆さん知ってると思います。ただこう手を出して、イシュー発行とかになるともう少し割合が低くなるかなという感じです。オープンソースはみんな使い慣れてます。はい、どうもありがとうございます。大変参考になりました。はい、ありがとうございます。最後にお一人もしいらっしゃればいかがでしょうか。はい、お願いします。ごめんなさい、まだ前の方に。ここで質問しようと思ったんですけど、出ないの？ どの辺で？そこでも大丈夫です。はい。竹内さん、ありがとうございます。ソニーの久保田と言います。発表であった、内部の知見というか、データベースっていうのは、もう社員全員がもう自由に参照できるような状態になってるんでしょうか？そうですね、誰でも見られます。サイボーズの社内って基本的に隠さなきゃいけない情報以外は全部見られるっていう仕組みなのもあって、本当に誰でも見られます。隠してはいないですね。本当にのところで途切れました。どの辺まで喋りましたかね。本当にで途切れました、出だしが。本当に。出だしで途切れたんですね。なるほど。一切情報は、すべての情報は公開です。誰でも見られます。ありがとうございます。ありがとうございます。オンラインで参加されている方もご質問等ありませんでしょうか。大丈夫でしょうか。
そうしましたら、ちょうどお時間にもなりましたので、竹内さんの、ご講演は、以上にさせていただきたいと思います。また、本日の会議の、アンケートであったりとか、そちらの方で質問等ありましたら、送付させていただきますので、またご協力よろしくお願いします。竹内さん、ありがとうございました。はい、ありがとうございました。よろしくお願いします。トヨタの遠藤です。ちょうど Amazon プライムデーが一昨日ぐらいに発表されて、その買いたいものに、キオクシアさんの256メガの SD カードがあって、今日そのクッキーが出して、ちょっとセルフィーを皆さんに撮りたいと思うんで、なんか映りたくない人はちょっと撮ってください。あ、フロッグから出した方がいいかもしれない。ありがとうございます。じゃあ、早速始めたいと思います。20分でしたっけ？はい。今年の1月に、トヨタも無事オスポを立ち上げることができまして、NA、ノースアメリカのオスポサミットでちょっとご披露させていただきましたというところもありまして、その内容を、今日は日本語にはなりますけれども、ラップアップさせていただければいいかなと思ってます。はい、次お願いします。はい。で、自己紹介ということで、オスポのマネージャーと、あと、運転診断という技術を開発しているグループのマネージャーもやってます。あとは、オープンチェーン関係いろいろやってるというところも書いてますね。次のページお願いします。で、今年の6月からですかね、この Linux Foundation のジャパンエヴァンジェリストっていうのにも、お勤めさせていただいてまして、一応、ここにも書いてる通り、オープンチェーンでの、何でしょう、やってきたことは、認めていただいて、この他にも、ハイパーレッジャーとか、オープン SSS とか、そういったところでやってる皆さんと一緒に、日本でのオープンソースの、特にコミュニティ活動を、どこにすれば活性化していけるのかというところに、LF ジャパンとしても取り組んでいきたいなと思っております。次のページお願いします。はい。で、この発表なんですけれども、前半パートが、これまでトヨタがどういったオープンソースの活動をしてきて、どうしてオスポに至ったのかというところ。で、後半は、始まったばっかりなんですけれども、どういう考え方でオスポを運営していこうと思っているのかというところの紹介になっています。次お願いします。で、これヒストリーで、もともと、もちろん、2011年より前も活動はあったと思いますし、オープンソフトを使った開発はあったと思うんですけれども、本格的に、認知されたのは、2011年に Linux Foundation に参画したあたりからかなと思ってます。で、その時に、AGL というところを2012年に、他の OEM さんが立ち上げて、で、その後に、僕が参加したのはこの間ぐらいのところで、AGL 入っていろいろ始めたはいいけれども、オープンソース、車の中でどういうふうに使えばいいんだっけ、みたいなところが、いろいろ課題が出てきて、僕そう時代も行ったので、じゃあ特許とかどういうふうにするの、みたいなところで ON に入りましたし、そこでシェーンも当時最初 ON に行った時なので、ライセンスの話も大事だみたいなことに気づきまして、オープンチェーンに入りまして、一時的なデジタルリスクグループと呼ばれるオープンチェーンのリスクをどういうふうにマネージするのかというようなプロセスを作るようなグループを作りました。で、その後、オープンチェーンの認証なんかを取得しつつ、いろんな他のコントリビューションなんかもしつつ、2014年にオスポに至ったというところです。次お願いします。で、AGL に関しては、そうですね、もう設立から深く関わっているというところで、例えば、トヨタのカーナビゲーションの、スペックみたいな、スペシフィケーション要求書みたいなところを、コミュニティに出して、それに基づいた開発をしていこうということで、そういったこともしてますし、実際の車にも乗っているものになっているということです。はい、次のページお願いします。で、あとは、先ほど言った通り、リスクのところですけれども、ON 入って、AGL を、の対象にしてリスクを下げるみたいなこともやっていますし、先ほどいろいろ説明ありましたけれども、こっちへの認証の取得みたいなところもやってまいりました。はい。次お願いします。
で、そうですね。標準化みたいなところに関しては、まあ、まさにオープンチェーンの活動も標準化の一部なのかなというふうに思っておりますけれども、まあ、まずは、私たち、やはり、内政の相当増えてはいるんですけれども、サプライヤーの皆さん、ベンダーの皆さんに提供していただいているソフトが非常に多いものですから、サプライチェーンマネージメントで非常に大事だということで、まあ、このジャパンワークグループであるとか、あとオートモティブワークグループみたいなものを立ち上げて、まあ、ベストプラクティスの共有みたいなことを進めているというところです。で、SPDX ライトみたいなところの、まさ、にも皆さん、ここにいる皆さんと一緒に参加させていただいてますので、そこも、まあ、宣伝してきておりますという感じですね。これ本当にコロナにが始まった時ですね、2020年なので、まだそのレセスでやった時は、なんか、そういうコロナみたい、コロナっていうものがあるんだよみたいな感じで、まだなんか、まあ、中国でそういうのが起きてるみたいな感じで、まだ世界に広がる前ぐらいの段階で、日本も豪華客船がどうのこうのみたいなぐらい、ちょっと前ぐらいのタイミングでしたね。だから数ヶ月ずれてたらもうこれはできなかったなと思ってます。この時は、SPDX ライトができて、それを作るようなツールみたいなのがあるので、まあ、それが簡単にできるんだよとか、あと、オートモーティブのところでもオープンソース使っていて、それをいかに、簡単に使えるようにするのかって取り組みも一緒にしてるんだよっていうことを、まあ、AGL のブースの中で、オープンチェーンの、ブースをもらって、宣伝してきたみたいなことをやっていました。はい。お願いします。はい。ちょっと変わり種なんですが、パートナーロボットと呼ばれるロボットを開発しているチーム、部署になります。例えばですけれども、上の方の、HSR とヒューマンサポートロボットというところなんですけれども、もともといろんな人たちと組みながら、10個の国で57のリサーチ施設との皆さんと大学であるとか、研究所であるとか、そういうところと一緒にやってたんですけれども、より多くの方とソフトウェア開発していきたいよねって話になって、やっぱロボットをもちろん今では研究施設の方に貸し出したりとかしてたんですけども、まあ、ロボットをその借りるにもやっぱ結構大変だったりするので、個人の方でも簡単に、まあ、開発できるようなシミュレーターみたいなものを作って、それをオープンソース化して、まあ、自由にこのロボットのソフトを開発できるという環境を作っています。で、その結果、高校生とかも、このロボットのソフトの開発に参加してくれているという形になります。で、もう一つ、このあかりっていう、小型、AI カメラロボットってあるんですけれども、これはもうそもそもなんかそのロボットの開発の裾野自体を広げたいというようなところの、考え方でやっていて、もうハードウェアもオープンソースハードウェアだし、ソフトも全部公開して、まあ、全部オープンにしながらやっていると。そんなような活動もあったりします。はい、次お願いします。で、まあ、こういった形で、リスクのところも、コントリのところも、やってはいるんですけれども、まあ、なぜオスポをやろうということになったかというところなんですけれども、まあ、シンプルに言うと、まあ、よりオープンソースの重要性が、まあ、自動車業界で高まってきたし、よりコミュニティ活動の相談みたいなのが増えてきたので、まあ、もっとやっていかなくちゃいけないよねっていうところになった。いうところ。あとは、まあ、ステージ1のところまでは結構、まあ、仕組みは整ったんだけど、まあ、4ぐらいの人もいなくはなかったんだけど、超ごく一部で、まあ、全体としてはボトムアップ、レベルアップを上げていきたいな、というところもございまして、まあ、やっぱりそういった組織全体のレベルを上げていくというところのためには、まあ、何かしら組織的な取り組みが必要だろう、というところで、まあ、オスポという組織を立ち上げるということになります。はい、次のページお願いします。はい。で、じゃあ、オスポの方向性というところです。次お願いします。で、まあ、今、お話ししたように、まあ、まあ、この1から4に上げる、先ほど講演でも、すべての人たちを4に上げる必要はないよねっていうのは、その通りかなと思うんですけれども、実はやった方がいいかもしれない人はやれてないのかもしれないみたいなところも、まあ、あるので、それをいかにやっていくのかというところを、やっていきたいなというふうに思っています。で、もちろん、自社の、そうですね、ビジネスを加速するためにオープンソースを使いこなせるようになっていくっていうのもそうですし、まあ、ソフトウェアのイノベーションというものに、まあ、会社としても貢献していきたいと。まあ、その大きな2つの目的でやっているというところです。次お願いします。はい。
で、まあ、オスポの機能として特になんか特殊なところはないんですけれども、まあ、まあ、基本的にオープンソースカスの主役は、まあ、従業員の皆様だと思いますので、オスポはそのクロコとして、まあ、大きくは書いてありますけど、この絵では、説明のために。オープンソースプログラムを、まあ、整備しながらそれを推進していくというところで、カルチャーの方であれば、ポリシーとかストラテジーとか、エデュケーションみたいなところをやりつつ、リスクマネジメントも、ここら辺のいろんな関係部署の皆様と一緒に協力しながらやっていく。そうすることで、まあ、オープンソースの、利用の促進であるとか、コントリビューション促進をしつつ、オスポ自体も、まあ、オープンチェーンを含めたいろんなコミュニティと一緒に直接コミュニケーションを取りながら、まあ、会社として長期的に付き合っていった方がいいコミュニティとかもありますので、そういったところはオスポが、まあ、フェイシングしながら進めていくという形になります。はい。次のページお願いします。はい。で、オスポの3つのキーのアクティビティで、カルチャー、ストラテジー、ツール、まあ今オートメーションとか言ってますけれども、まあこれもそんなになんか特殊なことは言ってないですけど、次のページお願いします。まずはカルチャーのところです。で、一番やっぱり課題なのは、まあこのオープンソースの、オープンソースってこと自体もそうですし、オープンソースが自分ごとになっている従業員の方っていうのは、まあ、本当に 0.1% とか、そういう感じだと思うんですよ、実際には。ソフトウェアやってる、エンジニアでも、まあ、コーディングをやってない人も多いですし、というところを考えると、まあ、まず自分ごと化してほしいというところがあります。だそのために、まあ、情報共有、まあ、リアルなイベントもそうですし、まあ、Teams なり、Slack なり、まあ、そういったものを利用して、情報共有をしていくということであるとか、まあ、教育みたいなもの。あとは、そうですね。何かしら褒めてあげるみたいなことがあると、やりたい、やるっていう人も出てくると思うので、まあ、これはいろんな人に、刺さる施策っていうのは全部の人に刺さる施策はないので、まあ、いろんな施策を幅広にやっていって、いきたいというふうに考えています。で、まあ、もともとは、そうですね、すべての従業員向けにの方に、従業員の方向けに、オープンソースのエデュケーションのための、まあ、漫画みたいなやつを、e ラーニングで公開していて、もちろん、なんでしょう、より具体的にこういうプロセスで、こういった、ライセンスをこういうふうに扱ってくださいみたいなマニュアルもあるんですけれども、まあ、営業の方であるとか、全然関係ない畑の方でも、オープンソースって自分に関係あるんだなって思ってもらえるように、まあ、ありがちな事例みたいなものを漫画にして、それをワイン取らないで公開とかしています。次お願いします。はい。で、ストラテジーのところなんですけれども、そうですね。先ほどお話あったと思うんですけれども、まあ、全てのコミュニティをに全て力を入れるってもなかなか難しいものですから、まずは、技術部門の皆様が、技術的に重要だと思うようなコミュニティに関して、きちんと注力して対応できるようなサポートをしていくっていうのが一つ。あとは、オスポが、直接、先ほど通り、コミュニケーションして取り組んでいくような、他方がいいようなプロジェクトに関しては、自らやっていくということをやっています。はい。まあ、最近は、CNCF のイベントを、大手町のオフィスでやったりだとか、まあ、そういった、イベントをファシリテートするみたいなことも、少しずつ増やしています。次お願いします。で、ツールのところも、ここは本当に特殊なことはないんですけれども、まずスキャンツールみたいなもの、もちろん今までも全く使われてないわけじゃなくて、各部署さんが使っていたところもあるんですけれども、より、まあ、需要が高まってきたりとか、新しいルールを入れたときに、それどうやって SO を作ればいいのみたいなところに対応するようなためにも、まあ、全社的にスキャンツールの導入みたいなことも進めていますし、じゃあ SO みたいなのを受け取ったときに、まあ、SPDX ライト手作業で作業できるようにはなってるから、それはそれでいいんですけども、まあ、数が増えてきたときに本当にデータ業でやるべきなのかとちょっと違うと思っていて、あくまで、まあ、SPDX ライトをイニシャル向けに作っているので、本格的に全部デジタルでできるように最終的にはしていきたいなと思ってまして、こういう活動にも取り組んでいるというところです。はい。まあ、トルクはというか、そうですね。何年か前には、日立さん、日立セレジョンさん、このライセンスビアみたいな取り組みとかしてますから、今後も自分たちで開発したツールみたいなものに関しては、できるものはオープンソース化とかして、みんなと一緒に改善していきたいなと思っております。次のページお願いします。はい。ということで、まあ、トヨタの現地現物とか、
改善みたいなところの、考え方を大事にして、引き続きオスポの上を頑張っていきたいなと思っております。何かご質問等あれば、まだ少し時間ありますのでよろしくお願いします。ありがとうございました。各ご質問のある方、よろしくお願いします。Everyone, I'm so sorry. I have to go to the airport, but I have a parting question. Yeah, I'm going to China. I have a parting question for you, Endo-san. You've been involved with this basically since 2016, 2017. Yeah. During that time, do you think the auto industry in Japan has changed a lot? Mm-hmm. I mean, my impression is it has. Yeah. But do you think that the auto industry here has evolved to engage to a larger degree with open source? Yes. So I think the usage of the open source is expand more and more. And OEM, global OEM also focused on how to use the open source and how to handling the Xbox. And of course, we also interested in the community works also. But in this period, very few engineers committed to GitHub right now. So how to change the situation is a very big challenge for us right now. But we started the discussion how to proceed next step with already started. And the comic, the manga you made, yep. is the first time I've heard of that as a training tool yep. for open source. So it's so cool. I just posted on LinkedIn about it. All right. Thank you. I'd love to see your copy. Thank you, Endo-san. Thanks so much. その他質問ありますでしょうか。あとお一人お時間あります。OK。OSS、ルネサスの伊藤です。OSSNA の時には教育資料のコミックの話がだいぶ盛り上がっていました。その後、なんだろう、実際に渡して反響があったとか、教育資料に関して、まあ、日本の企業からこんな教育資料が出てきたよみたいな議論はありましたでしょう。いや、まだそこまで多分広がってはいないですね。でも、僕たちだけじゃなくて、ユミチャームさんとか、他の会社さんも、コミック形式のやつを持っているみたいで、まあ、ちょっとそれをね、なんか公開できる機会があるといいんじゃないかなというふうには思ってはいます。はい。ありがとうございます。なんか特に海外とかってオープンソースの考え方を広げるための本みたいな、そういう取り組みとかが結構あるみたいで、なんかそれの翻訳みたいなのやらないかみたいなのを少し声かけてもらったりしているので、もし興味ある方いらっしゃったら、お願いします。では、お時間になりましたので、エンドさんの、講演、以上にしたいと思います。はい、ありがとうございました。はい、それでは、第1部の、最後になりますメインセッションに関しては、モデレーターは渡辺さんにバトンタッチしたいと思います。よろしくお願いします。じゃあまずこうカメラオフにしてあると思うので、ご夫パネリストの方出てきていただいてもよいのか、お願いします。失礼します。なんか後ろ見えたかな？立ってあります。それで、ちょっと後からお話はするんですけれども、今日、匿名でやらせていただきたいというところがありまして、パネリストの皆さんは、ちょっとこっち来ていた。で、この形でこう持ってもらって、せーのであげてください。お願いします。
どれでもいいですよ。この状態で持ってても、せーので。せーので。はい。せーので。じゃあ、始めます。そういうことか。お呼びしております。場所がどう？はい。ではですね、はい、本セッションなんですけれども、今出ていただいている皆さんなんですが、匿名有志の登壇者になっておりまして、オープンソース、イメージ的なものいろいろに、なんですかね、参加することのメリットということについてお話ししたいと思います。で、ボフ形式なので、会場の皆さんからのコメントとか質問とか大歓迎で、なので、皆さんもお名前呼ばないでいただきたいんですが、いただければ何しても OK です。いろいろ教えてください。で、登壇者の方に対する呼びかけは今からご出してもらうんですけど、コードネームを使ってやっていただきます。で、皆さんからの質問も大歓迎です。はい、では、今日のコードネームよくわかんないです。はい。こんな感じになってます。いや、ちょっと待って。自分見ていいんですよね。よっしゃー。ということで、呼ぶのが難しいな。手前のことに、LPL2.0 の関数は、長い。大丈夫です。SPX サイレントファンの形で。はい、では、いきたいと思います。今日のテーマなんですけど、オープンソースイベントについての参加みたいなお話、まあ、プロジェクトの話も含むんですけれども、オープンソース全般について参加していただくところのメリットとおすすめについて話をしていただきます。で、そもそもオープンソースのイベントって例えばどんなのっていうので、この辺出しているんですけど、これ、Linux フォーメーションのイベントだけなんですけど、例えばですけれども、こちらページに行っていただくと、今、これからやられる予定のイベントが出ています。で今後あるものでいくと、9月にオープンソースサミットの EU ですね。で次、10月が、OSS サミットの、ジャパンと、オープンコンプライアンスサミット。こういったところが今年は行われる予定で、まあ、これにそろそろ参加するのであれば、今から手続きを皆さんしなきゃいけないと思うんですけど、今日ぜひですね、こういったところに参加してもらいたいなというところで、このメリットみたいなところについてご紹介をしていきたいと思います。でまずですね、いくつかトピックを用意していて30分しかないのでさっさとやりたいんですけれども、まず1個目のトピックスとして、そもそもこういうイベントに参加するメリットって一体何だろうっていうところからお話をしていきたいと思います。先ほどやっぱりそのやりたいっていう話がないとできないよねっていうようなメッセージあったかと思うんですけど、武井さんから、まあ、それも含めてですね、そもそも参加するメリットって何だっていうところをお話ししたいと思います。でこれに関しては会社としてのメリットとそれから個人としてのメリット両方お話をしてもらうと思うんです。でいくつかこれ私が手持ちのスライドの写真を載っけてるんですけれども、これ、去年かな、バンクーバーの写真だったと思います。会場の風景一番左こんな感じだったりとか、真ん中はスポンサーですね。こういったイベントって、例えばこういったスポンサーの方がちゃんといらっしゃって、それこそ会場の皆さんに毎回休みのためにおやつ出してくれたりとかするんですけど、まあ、そういったところも含めて全部このスポンサーの方のご厚意でやられているところももちろんあります、ね。で、あと、これは私のメリットでしかないんですけど、例えば現地に行くと宇宙飛行士が会場にいるとか。あとですね、アラン・グリードマンに会えたりします。知らないか、S ボムの、シーサーの S ボムのアドバイザリーをされている方なんですけど、私はアランのおかけをしに行って、写真を撮ってもらいました。こんなメリットが例えばあったりします。ということで、まずパネリストの皆さんには、こういったこうオープンソースイベントに参加するメリットについて少しお話をしていただきます。で、お一人写真含みでですね、ちょっとこう資料を作ってくださった方がいるので、これは、共有します。出しますね。はい。はい。で名前書いちゃってるんですけど。はい。じゃあお願いします。はい。ごめんなさい。マイク。そうですね、私なんか、2回ほど昨年の OSS に見た経験とかどういうことをやったかというあれ会社まず会社としてのメリットです、会社として、まあ、参加するっていうのは総裁だったり、まあ、講演者として、まあ、出るっていうことがあると思うんですけど、
大きく分けて2つあるかなと思っていて、まずは会社を知ってもらうっていうことですね。まあ、会社の宣伝っていうのはもちろんなんですけど、まあ、コラボレーションのきっかけになったりとか、あとは、まあ、先ほどのオープンソースやってる会社っていいなっていうふうな感じで、信頼してもらえるっていうのも結構大きなメリットだと思います。で、あと会社のしてのメリット2つ目として、まあ、動向調査といいますか、オープンソース今どういう感じなんだっていうのを知ることができるっていうのは結構大きいかなと思います。まあ、こういうのを知ることによって、自社事業だったり製品にフィードバックすることができるかなと思います。で、あとやっぱり現地に参加するっていうことで、情報共有だったり、議論を直接できるっていうのが大きなメリットになるかなと思います。例えばですけど、はい、この辺のいろんな議論って具体的にどんなことを話したりしたんですか？具体的に、そうですね。私が結構興味あるのが S5 なんですけど、まあ、SPDX、もちろん、セキュリティ、SPDX と、あとセキュリティ、使った脆弱性管理だったり、セキュリティの管理ってどういうふうになっていくだろうっていうふうに議論することができたかなと思います。特に SPDX のプロジェクトリーダーのペットさんとかゲイリーさんとかに直接会って、まあ、話すことができたのはすごく良かったです。ありがとうございます。次いきます。はい。はい。はい。個人としてのメリットですね。まあ、個人としては、まあ、県民として参加したり、スピーカーになったりっていうのがあると思うんですけど、まず一つ目のメリットとして、ネットワーキングですね。はい、いろんな人と直接知り合うっていうことで、まあ、OSS コミュニティに、まあ、貢献するっていうこともできますし、あとはやっぱりいろんな人と喋ることで、自分自身の貢献のモチベーションもかなり上がったなと思ってます。であと二つ目は、まあ、さっきの会社とも一緒なんですけど、まあ、スキルアップですね。やっぱり技術的にもいろいろ学べることが多かったなっていうのがあります。まあ、そういうのを社内に持ち帰ることで、ああ、この人はちゃんと考えてくれてるんだなっていう、この人に聞けば OSS のことを教えてくれるっていう、社内での評価も上がるなっていうのをすごく最近感じてることです。で、あとは、はい、まあ、さっきも一緒ですけど、やっぱコミュニティの中で、まあ、今日もそうですけど、皆さんと直接輪が広がっていくことで、はい、いろいろ議論できることがすごく大きなメリットかなと思います。はい、で最後になるんですけど、実はそういったプロジェクトの議論だけじゃなくてですね、オープンソースサミットではアクティビティもいろいろありまして、全部参加しました。左のものが5キロみんなで走ろうっていうので、シアトルのですね、街をぐるっと一周するっていうアクティビティです。ちょっと私は走るのちょっとそこまでなんで、ジョギングチームと走るチームと歩くチームっていうのがあって、それで参加しました。あとはモーニングヨガっていうヨガのクラスが朝ありまして、まあ、みんなでヨガしようっていう感じなんですけど、まあ、やっぱりこういうところに参加したことによって、プロジェクトリーダーの方だって、まあ、オープンソースコミュニティの方とちょっと顔見知りになったりとかして、後で会った時に、あ、さっきヨガのクラス行ったよねっていう感じで、なんか話がすることができたりっていうのがあったので、まあ、こういうのに参加するのも、一つ、大きなメリットなのかなと思います。はい。で、右上にあるのは、ちょっとこれ多分オープンソースサミットで初めてだと思うんですけど、ヤギ。実はこれヤギとかウサギとかがいるんですけど、なんか小さい動物たちと触れ合おうみたいなものがあったので、ちょっと写真を掲載してます。まあ、こういう感じで、まあ、オープンソースサミット本編以外にも楽しいことがいろいろあって、そういうところに参加することで、またネットワークが広がっていくことがあるので、はい、ぜひ、イベントにもいろいろと足を運んで、いただくといいんじゃないかなと思います。ありがとうございます。これですね、この5キロランとかヨガとかは朝やってて、オープンソース
OSS サミットは大体9時スタートで、夕方4時か、もっと5時半とか6時ぐらいまでやってるのかななんですけど、その例えば9時の前とか7時集合とかですね。そうです。結構早いす。すごい早起きでやられて、私絶対無理だって、みんな早くて、誘ったんですけど、みたいな感じなんですけど。なんかでも結構たくさん来られてましたよね、やっぱりこれ。で、朝走ると結構気持ちよく、しかも3日目の朝とかですよね。はい、だから、なんか慣れてきた頃にこういうのあると、割と集中力もいいのかなっていうふうに思ったりします。ありがとうございます。会場の方からコメントとか、なんかこう、聞いてみたいなみたいな話があれば、ぜひ、手挙げていただいて、発言お願いします。手挙げなくてもいいんだけど。これ、行ってみたいなって思われた方いらっしゃいます？ 5 キロ走ってみたいな。シアトルの観光地を巡って、ることができたので、それはすごくいいですね。多分いいと思います。で、9月は多分ウィーンなので、それこそウィーンの街中を5キロ走れるんじゃないのかしら。確か、EU もあったんです。あ、じゃあ、EU もやったんです。EU 行ってね。昨年の EU はスペインで、その時は参加しなかったんですけど、やっぱりその時も観光を兼ねた、こういうアクティビティがあったので、はい。市内の乗船ツアー乗船ツアーとかありましたね。はい。あとパネリストの方々とか、このあたりいかがですか？実際、こう、私もやったことあるようだったりとか、なんか例えば付け加えていただくこととか、もしもあれば、ぜひお願いします。いや、でもやっぱり世界で回れるのはいいと思います。なんていうの、コミュニティによって、場所のチョイスが違う。ですよね。絶対温泉があるところに行くとか、ね。確かに九州でありましたよね。とか、そういうコミュニティの違いがあるんで、まあ、個人的にはそれをチョイスできたらいいなと思う。会社は何て言うか分からない。5キロ走って、怪我して帰ってきたら怒られる。ちなみにこういう参加した結果っていうのは、レポート書いてとかされたんですか、会社に対して。はい、私はそうですね、会社に報告点がありまして、今書いたりとか、あとは実は会社のブログとかでも、渡航記みたいな感じで公開したりしてます。なるほど、そうすると、それを見ていただくことで、ああ、なんかこちらの会社さんはこういうところにもしっかり顔を出して、情報収集されてるんだなっていうのが、よくあるので、リテーションにも、の向上にもつながったりするかもしれないかなと、はい、思いました。ありがとうございます。じゃあまず一旦このテーマとしては以上にさせていただいて、もう一回終了します。パネリストではあります。パネリストではあります。ね、大体まあこんな感じです。で、やっぱり会社としてのメリットっていうのがないとお金出してくれないし、いけないっていうのがあると思うので、その辺どう説得するかっていう話かなとは思いまして、上司を説得する方法っていうのがこの後ろにあるっちゃあるんですけれども、何ですかね、例えば、やっぱり今おっしゃっていただいたような、いろんな人とのネットワークができる、コミュニケーションができるっていうのもすごい大事かなと思っていて、私全然こう初対面なんですけど、このアランさんっていう人、彼が発表するっていうのを聞きに行って、で、しかもその発表終わった後に質問しようと思って質問しに行って、名刺も渡して、写真撮ってもらってもいいですかって写真撮ってもらったんですけど、で、その後リンクドインでアクセスして、お友達申請をさせていただいて、ちょっとしつこいんですけど、もう一個別のパスで、アランに連絡を取らせていただきたいみたいなことを言って、で、最終的に、ちょっとこう、日本でこういう人がいるんだなって認定をしてもらったりとか、なんかそういう、こう、すごいですね、お話ししてみたいとか、つながりたい重鎮の方っていうのがいらっしゃる場合には、やっぱりリアルで遊べるのが一番いいっていうのは、すごくあると思うんですね。なので、そういうこともぜひ、検討するといいかなと思ったりします。はい。はい。じゃあ次のトピックいきたいと思います。はい、次はですね、実際行くっていう話、さっきおっしゃっていただきましたけど、こういったイベントに参加するときって、アテンディーとして行く、立ち聞きに行くっていうケースと、あと発信するっていうケースなんですね。で、この発表するっていうことに対してのメリットっていうのをちょっと話をしたいかなというふうに思っています。で、これは LF のイベントだけではなくて、他のイベントとかでもいいんですけれども、まあ、発表を、したことある方とかですね、パネリスト以外にも写真わざわざ載せてるんですけど、このアプリの方々が発表したことがある方なので、きっとメリットしているはずということで、もしかしたら後から指名するかも。はい。で、やっぱりですね、あと発表するってなると、例えば LF のイベントだと、発表者に対しては、参加費用がいらないというか、
って、クーポンコードももらえて、それで登録すると無償で参加をできるんですね。なので、10万くらいしますかね、10万ぐらいの、参加費が、それがオフになるっていうところで、まあ、で、あと、発表しなきゃいけないんで行きますって言いやすいので、結構この、CFP を、出すケース多いかなと思います。じゃあですね、パネで、あと、オープンソースのイベント、これ LF のイベントだけの話になっちゃってごめんなさいなんですけど、パネルディスカッションとしてお話しするケースと、それから個人で40分とか20分とか時間をいただいてお話をするケースなんかもあったりします。じゃあ、どうですかね。はい。じゃあ、BSD3 クロスタウン。お願いします。はい、じゃあ、BSD、私、BSD 使ったことあるかな。はい。私はですね、まず、会社としての発表するメリット。まあ、これは、一つ明確なことがありますよね。ある種広告塔になります。会社の名前で、今日は出せないんですけど、出せないことはないんですけど、こういう国際のね、カンファレンスとか行って、会社の名前を出して発表すると。うちの会社、そこそこ人数いっぱいいるんですけど、その3文字の会社って何って知らないっていうのは国際会議は普通にあります。ディスプレイとかなんかそういうものを売ってたねっていうのは知ってる人はいるんですけど、そんなことをやってたのとかね、全然知らない。で、その時に、ちょっと自己紹介というか会社紹介ができる。で、いろんなこと知っていただけるっていうのは、これはただじゃないんですけど、広告打つよりもすごい効果があるんで、そういうのは会社はやっぱり、非常に、重視してくれるし、ああいう、プロセーディングにちゃんと名前が載るとかですね、コントリビューターとして載るっていうのは、大事かなというふうに、思います。非常にコスト効果が良し、逆に発表しないとなかなか活かしてくれるっていうのがあります。で、個人で言うと、先ほど、アテンディーとしてこうやって参加するっていうのと、こうやって、発表者として参加する。こっちに立つとですね、皆さんの顔が見えるんですよね。後ろにいると、頭しか見えないわけで。で、喋ると、やっぱり、後ろでこうやって、質問をするとかっていうと、こっちで、発表するって言ったら、どっちも自分の聞きたいことが、とか言いたいことが言えるんですけど、皆さんの反応がわかりますよね。そうすると、受けたんか滑ったんか、すごい分かるんで、こうやってリアクションが来るとね、私、関西の方の人間なんで、ここでリアクションが来ないと、すっごい寂しいです。こういうのが分かると、非常に個人的には。で、あとその、個人としても会社としてもなんですけど、私がいるコミュニティって、今までいた発表したところって、実は、なんだ、セキュリティと AI なんです。で、ちなみに、AI の方は、ちょっと一つ、問題というか、ケチなところがありまして、発表者がっつり金取られます。大抵、日本にも人工知能学会ってありますけど、1円も安くないっていうか、むしろ発表させてやるみたいな。そういうのがあるんで、あれなんです。なので、よっぽど貢献して、元取ってこないと怒られるんですけど、で、セキュリティの方はね、もっと厳しいんですよ。皆さん、この場とか、私もこの場にいられる、入れて話ができるっていうのは、非常に、なんていうの、カンファトブル、気が楽なんです。セキュリティって、ものがものだけに、発表する内容がものすごいコンフィデンシャルなんですね。例えば、なんていうの、とあるところに行ったら、この、なんていうの、アンドロイドの、こういうふうにすると、ほら、こんなことができちゃうんですよって、なんかペラッと言うんですけど、外で言っちゃいけない。あと、自分が発表するのに、特許を出してはいけない。コーチになっちゃうから。とか、そういう、チャタマハウスルールぐらいで、何でも喋れるっていうのは、とてもいいことだということを、皆さん実感していただきたいと思います。なので、そういう意味で言うと、本当に、セキュリティとかのところは、それはそれでね、狭いコミュニティですごい密な、同じ穴の無地な感がすごいんですけど、そういうところの違いっていうのは、一つあるのかなと。で、一方、そういう中で、例えばセキュリティをやってましたって、そういう分野の人間だって言ったら、じゃあ、セキュアなソフトウェア開発とか運用っていうことについて、じゃあ何でもしてるかって言ったら、そういうことは知らないっていうことを、こういう違う、分野のところで発表したり話し合えることで、気づけるんですね。これも自分が言ってみたら、あれ反応違うな、とか、ということで、いろんなことに気づきが得られるっていうのは、これは発表の中で積極的に一方通行で発表して、なんか、
すごいだろってドヤ顔で変えるんじゃなくて、双方向でいろんなフィードバックを得るっていうことが発表の、まあ、醍醐味だと思ってるんで、そういう意味では、ぜひそういうディスカッションができる。例えばこういう僕みたいな非常にいいと思ってるんですね。全国大会って、情報処理学会とかありますけど、15分で、機械的にどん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 発表して終わっていくっていうのは、あれはまあ、その場にしたとワーキングするっていうところに意味があると、いうことなんで、まあ、そういう使い方とか、そのきっかけとしての発表っていうのは、とても、まあ、価値があるし、ぜひ活用するといいかなと思います。はい、長く寝ましたけど。ありがとうございます。確かにそうかなっていうふうに思ってて、例えば皆さんすごいいろんな分野詳しい人いっぱいいらっしゃると思うんですよね、うちの人間の中にも。なんですけど、それをこう発表しないとそこに詳しい人がいるって分かんないというか、例えばジャパンコミュニティもいろいろ LF のイベント出てて、日本の人結構発表しに来てるね、最近はっていうふうに言われること増えてきましたけど、多分私知ってる限りで一番最初に LF 海外で発表したのって遠藤さんですかね。発表するんだすごいな遠藤さんだろうと思った気がするんですよね。それ多分5年前とかぐらいなんですけど、で時に比べて多分今度月 EU は OSS とかもさ、オープンチェンジャパンからは5人とか6人とかもっと発表することになるわけで、多分こうどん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 そのいろんなところにおいてもオープンチェンジャパンってなんかすごい分かってるね、いろんなこと言ってるねっていう印象出てきてるのかなと思っていますというところで、今度はこういろんな人が出てきてお話ししてくれると今度はいいのかなっていうところはちょっと思ってるかなと思います。はい、ありがとうございます。じゃあ次のトピックスいきたいと思います。で、じゃあ実際参加するのって難しくないですかっていうのが3つ目のポイントになります。で、ポイントとして2つ挙げてるんですけど、まず1つ目が上司を説得する方法ですよね。お金出してくれないな会社はっていうところ、あとは諸問題いろいろあってお家をちょっと開けられないんだよねっていうようなお話もあるのかなっていうふうに思っています。で、そこについて掘り下げたいと思います。で、まず1点目、上司を説得する方法に関してここスライド載っけているのは、これ LF のイベントの方で、これまさにその上司を自分あなたの上司を説得する方法っていうところの言葉なんですけど、これ見ていただくとですね、サンプルレターっていうのがあって、このお名前を、上司の名前を書いてあげると、この人をこのイベントに行かせてあげてください、こんなメリットがありますよっていうふうにこう書いてくれてるメールのテンプレがあったりしますと。で、まあ、こういうものが用意されているぐらい、この上司が分かってくれない問題っていうのは、まあ、万国共通なものなのかなというふうに思ったりはしますというところですね。ちなみに、パネラーの皆さんは、これ、ちょっと説得、行きたいなと思った時に説得するのが難しかったなという経験とかあったりしますか？ちょっと違うんですけど、最近、ちょっと自分たちでイベントやって、レターを出す側で、レター出して彼に来てもらうみたいなこと。ああ、なるほど。レターを出すと、彼に対して上司から出してもらうと、向こうの上司が、じゃあしょうがないね。ちょっとなんか最近やってませんですけど、なんかその辺の方々で、レター書いてもらったらいけるみたいな。私、エイトに書いてもらって。そうなんですね。それレターが来たらやっぱりもう、あ、いいよってすぐ行かせてもらえるようになった。その時はそれが決定だった。そうすると我々には協力なめもいないけど、協力なめなんか支援がいる人で、支援の名前でレターを出してもらうのはきっと頼むのがいける方だったりします。他の方いかがですか？なんか難しかったなみたいな。さっきのレターとか、あとは さっきの、まあ、アレクサとかじゃないですけど、重鎮とかこうキーマン、キーパーソンにちょっとこうメールとかして、インビテーションだったり、この方を、あとそこに出るところに、その分野のちょっと偉い方を、ちょっと誘ってみてですね、アテンドするんで一緒に行きますとか。ああ、なるほど。そういうのは結構いいです。100筋の偉い人。あ、そう。あとは、インビテーション出してくれるにしても、ググれば簡単に顔写真が出てくる人とか。あ、確かに。そういう視点っぽい人を呼ぶとしょうがないなっていうのは大丈夫です。チャット GPT にああいう文化化してみたけど、ダメでした。なんかお客さんが行くポイントで私も行かなきゃいけないんですけどっていうのもちょっといいかもしれないですね。はい。
あともう一つ、この家を空けられない問題に関しては、これは MPL2.0 さんに伺いたいんですけれども、これ、FF のイベントでチャイルドケアっていうプログラムがあって、それをこう使ったことがある方っていうのを私が知る限りお一人だけなんですけれども、そこの経験をちょっとお話ししていただきたいなと思いまして、お願いします。私が使ったのは、いつになるか、もう2024年年末ですかね、去年か。去年の年末に、利用したんですけど、本当にこのサイトの中に実はこう、見ていくと、チャイルドケアのページがあって、で、LF の方で手配したベビーシッターさんに自分の子供を預けるっていうことができます。で、事前にメールのやり取りとかして、子供が何歳なのかとか、アレルギーがあるのかどうかとか、アンケートは答えたりとかするんですけども、一切費用が関わらず、利用することができました。私がこれを利用しようって思ったきっかけのところからお話ししたいんですけども、もともと2019年の、クラウドネイティブコン、クベコンがサンディエゴで開催されて、ちょっとそこに参加する機会があって、そこで見たときに、すごい家族でなんか来てる子供もいるなみたいな、どうするんだろう、この子供って思ってよく観察してたら、あ、どっかに預けに行ったみたいなことがあって、うんで、あれなんかやっぱアメリカだからなのかな、子供を気軽に預ける文化があるのかなっていう経験がありました。で、日本に帰ってきたら、いや、でもさすがにそんなないだろうなって思いながら、時々IT 系のイベントとか参加し始めた時に、コロナ禍の後半ぐらいからだったと思うんですけど、結構こう託児所を用意しますっていうのを目にするようになってきて、あ、そういうのがあるのかっていう思いをしながら、あ、私オープンソースサミットジャパン行きたい今度のって思った時に一生懸命調べたら、あ、日本開催の時でもチャイルドケアってあるんだっていうことに気づいて早々に申し込んで、で利用するに至りました。で、利用した時にいろいろその経緯としては、ちょっと私の家は共働きで、ちょうどその夫も忙しい時期だったっていうこともあり、私が子供をなんとかしなきゃいけないなっていう状況だったので、もう朝から連れてって、開始が結構早いですよね。確かオープンソースサミットの朝の8時か8時半ぐらいに預けて、で、夕方ってバンケットとかあったりとかあると思うんですけど、ネットワーキングタイムあると思うんですけども、そこも含めて、7時とか8時ぐらいですね、20時ぐらいまで預けることができて、終わってから迎えに来たよって言って、で、宿泊先に行くっていうことで、全部の日程フルに参加できたのは本当に非常にありがたかったなと思ってます。はい、ありがとうございます。なんかあと会場にちっちゃい子連れてきてる人も結構いますよね、やっぱりその預けっぱなしでもなくって、なんかお昼とかに結構一緒に過ごしてきたって思ったりとか、ね、準備だったりするので、まあ、で、ちょっと海外の文化なのかなって若干思った節があったんだけど、うん、私も日本でやってること知らなかったんですけど、横浜とか、あれ、どっか連れてってもらったと言ってましたね。あ、そうですね。しかも時、有明が開催されてて、で、その、有明の開催されてる会場とは別のホテルの一室の中でシッティングをしていただいてて、で、そしたら近くに船の科学館があったので、チャットで連絡が来て、シッターさんから連れてっていいですかって言われたから、あ、どんどん連れてってくださいって返信してでやり取りしてました。で、ちょっとLF のイベントだからなのかなっていうのが、日本人のシッターさんじゃなかったんですね。で、もともとアンケート時に日本語喋れる方がいいですかって言われて、まあなんとかなるでしょうって一応なんかいろいろ英語の歌とか聞かせてて、まあなんとかなるかなと思って、まあやり取り無事にできたみたいなんですけど、私とそのシッターさんのコミュニケーションは基本チャットベースで英語でやり取りをして、今日はこんな様子だったよっていう写真をもらったりとかっていうのが2日間ですかね、開催された期間中ずっとやり取りをしてました。はい、ありがとうございます。なんか結構その家を空けられない問題に関してはこれは一つの回になるのではないかなというところがありまして、まあ、活用してくださいっていうのこういう解決策もありますよっていうところを。そうそうそう。あと4月に OSSNA に行った時はキッズデイっていう、なんか小学生ぐらいの子どもたちが結構集まって、ちょっと何してるか分かんないですけど、パソコン広げてこうなんかみんなでプログラミングかなんかやってるような、そういったイベントも
されてたんで、まあ、日本でも今後あるとより参加しやすくなる。そうですね、確かに。はい、ありがとうございます。すみません、時間過ぎちゃってるんですけど、まあ、最後にどんな感じあのバリアル参加の進めというところで、今日もそうなんです。最初に来てる皆さんに関しては、このパネラーの顔ももちろん今日は見えますし、この後のライトニングトークっていうすごくあの特別な情報共有の場みたいなものにもアクセスしていただくことができます。でこれはもちろんもうリアル参加だけの特権だと思うので、あのやっぱりオンラインの方が楽、さっきの上司が分かってくれない問題みたいなものもあって、なかなかリアル来れない方多いんじゃないのかなと思うんですけど、あのできればですね、ぜひあの次はあのリアルでお会いしつつ、いろいろな情報交換できればいいなというふうに思っています。でリアルにあの来られると、こんなふうに楽しそうなイベントがございまして、クラフトビールに関しては、あのこれ、去年ですかね、ジミー。そうです。12月。そう、あの、いろんな方と、一緒にお酒をするみたいです。というところです。はい。で、あの、次回オープンチェーンの会合もこの後ご案内しますけれども、10月、あ、ごめんなさい。10月か、10月ですね。次回こそはまたリアルで、あの、お目にかかれればというふうに思っておりますので、今日のお話ご参考になればと思います。はい、ありがとうございます。では、パネラーの皆さん、拍手お願いします。ちょうどあのうちわで写真撮ってもいいので、前を行ってください。はい、ありがとうございます。このままじゃクロージングでいいですか。はい。資料はそっちのやつ。ありがとうございます。先ほど竹内さんが講演された資料もすでにアップいただいてましたので、ちょっとQRコードで。になりますけども、ご利用いただけたらと思います。オンラインの方も今、スマホで撮ったり、スクショで、はい、お願いします。はい、また後ほど表示いたします。はい、ありがとうございます。ではですね、残念ながらオンライン参加の方はここまでというところで、ちょっと中締めさせていただこうと思います。お願いします。はい、でご連絡3つあります。まず1つ目ですね、コーロケティットイベント、明日、金曜日ですね、10時から11時半まで、オスポサブワーキンググループのローカルミートアップを開催します。あの先ほど、関さんが褒めてくださってましたけれども、オスポワーキンググループ、あの非常にこうあの面白い議論をあのいつもやっていますので、ご興味ある方、ぜひご参加ください。で、ちょっと予定してなかったけれども、やっぱり急遽、あの、行きたいなと、今日、オスポの話いっぱい聞いて、興味出てきたなっていう方いらっしゃると思うんですね。なので、今からでももちろん参加できますし、オンラインであれば、もう、あの、予定なんか、道で申し込みなしでご参加いただけますので、ぜひ、ご参加ください。よろしくお願いします。ぜひお願いします。で、2点目ですね、スラックの参加のおすすめというものをさせていただきます。で、オープンチェーンの、ジャパンからの公式なご連絡っていうのは、だいたいメーリングリスト宛てに流していて、今日の全体会合のご案内とかも、だーっとメーリングリスト宛てに投げてはいるんですけれども、もう一つのコミュニケーションのやり方として、スラックがございます。ちなみに、スラック参加してるよっていう方、手を挙げてもらっていいですか？あ、やっぱしてない方いらっしゃるんですね。なるほど。ありがとうございます。今、認識してますね。ぜひご参加ください。あの会社で NG 出てる方っていうのはしょうがないかなと思うので、我々からの発信もメーニングリストとスラック両方あのちゃんとやるようにしますので、強制っていうわけではないんですけれども、どちらかというとスラックの方がより、まあ、コアな、それからカジュアルな。コミュニケーションとも結構ばっかりってところもあって、その普段業務の中では話せないオープニング関係の話っていうのができる、あのすごく面白いパートとして使えるかなと思いますので、あのぜひ、スラック、見てみていただければと思います。でスラック本当にいろんなチャンネルあって、サブワークグループごとのチャンネルもあれば、メインのチャンネルもあるし、自由におしゃべりみたいなチャンネルもあったり、あとさっきの、 あの LF のイベントに関しては、イベントの直前には、イベント専用スレッドが立ち上がりまして、あのなんか気温どれぐらいですかねとか、コート着ていきますかみたいな話とか、あと、こう、現地で今日飲み行けませんかみたいなお話とかもやってたりもしますので、
いろいろですね、情報共有されていまして、スラックの参加はぜひ、お願いします。ここに、QR コード貼ってありますので、今まだ参加してないよという方いらっしゃいましたら、ぜひご参加ください。で、奥さんもう一点付けお願いします。はい。で、もう一個がですね、SPDX バージョン 3CO 翻訳のメンバー募集というのをさせていただいてます。メインのメーリングリストにもお送りしてるんですけれども、バージョン 3O のスペックの日本語訳っていうのを今やってますというね、やろうとしています。になってます。ちょっとずるずるスケジュール遅れてきてしまっていて、なんですけど、7月からスピードアップをしますので、まだまだ間に合います。で、SPDX3O について勉強したいなって思う方も、自分で使用書一生懸命読むの大変だと思うんですけど、皆さんとちょっとこう読み解きしながら、日本語訳しながら勉強することもできるかなと思うので、ぜひここご参加いただければと思います。で、こちらも QR コード貼ってありますので、ご興味ある方もお願いします。ありがとうございます。QR コードください。はい、次お願いします。はい、で最後ですね、32回全体会合のお知らせになります。次回、10月の17日、18日に、大阪で開催いたします。で、ホストはですね、ダイキン工業さんが引き受けてくださいましたので、ダイキンさんの超便利なところにあるオフィスで、行うことができるようになります。で、テーマはまだ細かくは決めてないんですけれども、まず今考えているところとしては、やっぱり今話題なので、S ボムの話したいなっていうところとか、あと、産学連携っていうところ、ちょっと学生さんとか研究、論文、そういったところとちょっとコラボしたいなと思ってお話をしているところ。あとは、オープンチェーンの認証取得の事例について、ご発表いただきたいなと思っていて、まだまだ他にもいろいろコンテンツを考えていますので、楽しいイベントになること間違いなしでございます。で、2日間ですね、今日と同じなんですけど、1日目の午後、それから2日目の午前中に、コロケットイベントということで、2日間で、開催しますので、午後やります。なので、2日間ですね、スケジュールは、木曜日と金曜日、バルバル抑えていただいて、で、ぜひ大阪に一泊しながら、ゆっくりですね、オープンチェーンしようと思いますので、ぜひご参加ください。はい、ここまでで以上になります。じゃあ、これで以上、中締めというところで、この後、ちょっと休み時間になるかと思います。じゃあ、関さんにお願いします。はい、ありがとうございます。そうしましたら、16時10分頃から再開したいと思いますので、休憩の方、お願いします。